皆さんごきげんよう、上川薫です。今回お届けするのは YouTube ライブ生放送回です。動画の時は一つの動画につき1テーマということに絞っているのですが、生放送においては様々な話題を取り扱っていきます。まずは私からニュースがこんなものがありますよといった話をしていくのですが、同時に皆さんからの話題も募集しています。YouTube のコミュニティ欄に募集欄というものを設けていますので、生放送で取り上げてほしいなという話題やテーマについては、ぜひとも皆さんも書き込んでいってください。また、放送中にどんどん書き込んでもらっても、それは問題ありません。最新のものから見るという時もありますし、評価順という具合にして並べ直して、その上位から見ていくということもあります。その時の気分によって結構変わりますので、お気軽にどうぞ書き込んでいってください。ただ、一つ注意点があります。動画と違って生放送の場合は皆さんとの対話を重視している面があるために、動画のように情報だけをギュギュッと詰めたというものとは少し雰囲気が違います。ですから私自身も結構のんびりと話題を展開していくこともありますので、そうした雰囲気が苦手だなと思う方は、そもそも動画とは違うものだというふうに受け止めてくれると嬉しいです。それではこれより本放送を開始します。ぜひとも最後までご一緒ください。それではスタート。皆さんごきげんよう、上川薫です。2021年12月31日、本年最後の生放送をお届けいたします。というわけで、放送前から多くの方にご参加いただきありがとうございます。ちょっと喉がガラガラっとした感じというか、声質がなんか変な感じなんですけれども、今朝はちょっと体調が悪くて結構ゴホゴホと咳き込んでいたっていうこともあって、その影響で少し声が変な感じになっております。ちょっと待ってくださいね。ほいっと。ミキさん、上川さん声っていうことですけど、そうなんですよ。なんか声がね、なんか濁るというか、曇るというか、ちょっと変な感じになってます。よいしょと。さて、今日の放送なんですけれども、いつもと変わらないんですけれど、雑談をちょっと多めにしていきますよという、そんな予定にしております。さて、これでいいかな。もう一つ上かな。よいしょ。雑談の方が今日は多くなるでしょう。何しろ、一応本年最後ですからね。現在のところ書き込みは33件入っております。今日のところはある程度のあまり時間は制限はかけずに、ざっくりと2時間ぐらいと考えながらも、長引いたら長引いたで、その時は参加者の人数がどのくらい減ったかなっていうのを基準にして、時間ではなく人数的に減ってきたら、そろそろみんな寝てるなっていうのを見計らいながら、そのあたりで終了しようというふうに思っております。なので24時ぐらいになったら、明けましておめでとうございますと言ったあたりで、そのあたりから、後半どのくらい長くなるか、ちょっと、予想が全く立たないっていう感じになっております。よろしくお願いします。はい、そうですね。というわけで、今回は、山下秀樹さん、顔が変わりました。これはですね、一番楽なっていうか、コンピューターにもう画像すり替えで、ディズニー調風にやってねっていうやったらもうね、なんてくれるんですよね。最近の、非常に楽ちんな VTuber 的な、VTuber っていうものを、皆さんがどのくらい見てるかわからないんですけれども、CG で顔を作りましたよ。で、その CG の顔の、目と鼻と口を、それぞれのポイントで全部、要所要所を押さえていて、そこを全部スコッと、そっくりそのまま入れ替えるみたいな技術ですね。ここのところはそういったコンピューターグラフィックスで全身も全部コンピューターで処理してますよっていう、そういった VTuber の分野っていうのが非常に進んでいて、私なんかもパソコンにソフト入れるだけでスコンと変えられるなんていうことができるようになってきました。はい。というわけで皆さん、今日はよろしくお願いします。よいしょ。
もう除夜の鐘が鳴っているところがあるのかな。鐘一つゴーンっていうことですけれども。まあ、そういうこともあるでしょう。私の近くにはきっと、どこかに鐘はあるとは思うんですけれども、今のところ、聞こえないですね。さて、それでは皆さんからの書き込みについて、ご紹介していきます。こちらの方を並べ替えで、評価順にすることが多いので、他の人が書き込みしていても、この話題優先的に取り上げてほしいなというものについては、ぜひとも高評価をしてあげてください。そちらの話題が優先的に、上に上がっていきますので。で、その他私の気まぐれで、というか、ある程度、なんか話がうまく転がらないなとか、ちょっと違う話をつまみたいなっていう時用のために、皆さんからの書き込みだけではなくて、私からの、ニュースもある程度集めておりますので、いろいろな、いろいろな話をできるんじゃないかなと思っております。ポチポチと。で、一番最初に言いましたけれど、少し朝方体調が悪かったっていうこともあるので、咳込むということは、途中あるかもしれませんが、発熱と、いわゆるその他の症状は何にもないので、今のところそんなに、悪化しないでくれたらいいなというふうに思っております。さて、それでは最初の、書き込みご紹介いきましょう。兵庫加古さん、今年1年ありがとうございました。いろいろお聞きしたいことはありますが、上川さんにとっても今年の総括と来年の抱負などをお話しいただければ嬉しいなと思います。ということですね。書き込みありがとうございます。兵庫加古さん、放送開始前少し操作をミスってしまった、ちょっとびっくりさせちゃいましたけれど、今のところ表示されているようで全く問題ないですね。よかったよかった。さて、今年1年私にとってはですね、まず2019年の末に、まず引っ越しをしまして、私、心機一転新たな環境でという、そういった年がまず2019年2020年の末か。で、2021年と、進んできたわけですけれども、ほぼほぼ新型コロナの影響もあって、なんか引っ越したんだけど引っ越してないような、よくわかんないような、ほぼほぼ自主隔離生活みたいな感じになっておりました。そういった意味では、あんまり環境の変化っていうのはあるようでなかったような1年なんですけれども、まず2021年っていうのは新型コロナ一色だったっていうのがまず第一の印象で、それ以外のものっていうのはやはり政権交代。政権交代っていうのは自民党の中での話なんですけれども、なんといっても安倍政権、菅政権、そして岸田政権、この連続性が残念ながら私の中で切れちゃったなと思っております。せっかく二階さんが親中派のドンとしていたわけで、非常に分かりやすいターゲットだったわけなんですけれども、岸田政権に代わってからは岸田首相と、そして林外相、そして茂木幹事長というこの3党体制でより親中派の世代交代が進んで、むしろ悪化したんじゃないかなってちょっと思えるような状況なんですよね。一方でじゃあ全て絶望的な状況かと言われると、そういうふうには思っていなくって、自民党総裁選で高市早苗さんがちょっと私こそはいわゆる保守系の政治家としてっていうことで、かなり目立つシンボリックな存在になりました。なので今のところこの岸田政権の親中政策みたいなものが進むたびに、岸田政権が早く倒れて、高市政権が生まれてくれたらなっていう、そういった願望を見聞きすることが非常に増えるようになりました。そういったこともあって、絶望と希望が、かなりないまぜの状態で2021年は終わるなっていうふうに思ってますね。岸田政権がこの天の時を捕まえたっていうのが非常になんともきついなと思っているところで、やはり状況が悪いことによってその人が何かするのとは関係なく、支持率が伸びたり、もしくは支持率を落としたりっていうことが起こります。安倍政権から菅政権になった時、その菅政権の時はまさに新型コロナの問題が一番激しく、国民の感情を揺り動かしている時だったので、そのため菅政権が何をやっても基本的にはもうダメだという話ばっかりがどうしても先行する1年だったわけですね。
ところが今、岸田政権のこの新型コロナへの対応というものは、まあかなり感染状況が日本では沈静化していることもあって、新型コロナの問題が、なんか問題なくなってきてるよね、よかったっていう安心感が岸田政権の支持率をかなり支えているように思います。まあ、私自身はこの支持率っていうのはいずれは下がってくるだろうとは思うんですけれども、なかなかね、ガツンと一気に下がるというような姿勢を犯してくれるかどうかっていうところが、まあ今後の注目かなと思っております。まあそれに世界的な情勢を見てみても、アメリカには常に爆弾を抱えている状況なんですよね。アメリカの一番の爆弾は何かと言われたら、まあそれは間違いなく、バイデン大統領が高齢者ですよっていうことですね。まあ、高齢者っていう言い方はまあ良くないっていうふうに言われる方もおられるんですが、まあ実際年齢は非常に高くって、どこかの段階で体調不良を理由として、もうこれ以上大統領職を続行することができないっていうことがあったとしても全然不思議じゃないと。まあこれが40代、50代の人であればそこまでのことは思わないんですけれども、大統領選挙の時には何か言いよどんだり、もしくはちょっとふわっと気が抜けたというか、なんか魂が抜けた瞬間みたいなのを見せる時があって、バイデン大統領。まあそれが今後のまあ政策決定にも影響するかもしれないと。まあ実際のところどうなるかはわからない。全くの時限爆弾みたいなもので、大統領職は終わるまでそれが爆発しないで済むのかもしれない。でも、もしも爆発してしまうと、まあ大統領職を辞職、そして副大統領が繰り上げっていう、このパターンも結構怖いと。まあ副大統領のあの人はですね、今のところ評判は、まあ悪いというか低評価で、まあ、定着してきている方なので、このままだとアメリカが本当に日本にとっての爆弾になりかねないという面はあります。まあその他尖閣諸島問題もありますし、また台湾有事があるか台湾有事があるかどうかっていうところもまあ結構まあ今後の気になるところですよね。まあそういったわけで来年もやはりアメリカ、中国、そして日本、このまあ3カ国の間で様々な状況が生まれるので、今後も政治は目が離せないでしょうというのが私の考え方ですね。はい。あんまり国際政治の話をしてもなんか、まあ見てくれる人はいないっていう事情はあったりするんですけれども、まあ少なくとも影響度合いとしてはかなり大きいので、アメリカの話も時々はしないとなっていうふうに思っております。というわけで、兵庫かこさん、書き込みありがとうございました。さて、次の書き込みご紹介いきましょう。ミキさんです。今年も1年間動画をありがとうございました。はい、今年も1年間ずっと見てくれた方は、まあおられました。まあ本当にありがとうございます。そして途中から参加された方も全然問題ありませんので、もういつどこで出会うかなんかわからないですからね。YouTube にはチャンネルも山ほどある状態なので。まあその中で私の動画を見てそのままチャンネル登録していってそのまま継続して見てくれてるというのは、まあこれはまた非常に嬉しいことです。ありがとうございます。さて、大晦日といえば、除夜の鐘、人の心を惑わせたり、悩ませ苦しめたりする心の働き、煩悩。人には108つの煩悩があると言われますが、今すぐ払いたい煩悩ベスト3の発表をお願いします。ということですね。ありがとうございます。まあ、煩悩が108つっていうのも、まあ非常に、そんなにあるんだっていう話なんですけども、まあ実際、インターネットで検索してみると、108種類もあるんだよという話なんかはありますよね。煩悩とはそもそも何か。まあこちらは別に公式というか、まあ仏教系のサイトっていうのはいろいろあるわけですし、そこで詳しく調べればもう奥深くてもう大変なんですけども、まあとりあえずまとめサイトみたいなものをちょっとご紹介しましょう。まあ煩悩というものはそもそも仏教で使われる言葉で人が生きる時に感じる苦しみの原因になるものです。端的に欲望や欲求。これは何だったっけ？執念？違うな。こっち。妄念か。妄念。妄想の妄か。妄念、妄執を示す言葉としても使われます。例えば、本当は痩せたいのに暴飲暴食をしてしまったという場合に罪悪感を抱きます。そのような行為に走らせる欲が煩悩ですというわけで、まあそういった様々なものの、
思い悩まされるもの、まあそれが全部で108つあるよというわけですね。肉体に根ざしているもの、様々なもの、そしてそれが時空列として未来のもの、そして現在、そして過去、様々なものに、まあこれが適用されるというわけですね。まあ皆さんにとってこの欲望というか煩悩なんとかできないの自分っていう、まあ思うものは、まあそれぞれ人によって違うと思います。で、私の場合はですね、まあベスト3がどれなのかって、まあちょっと考えたときに、まあ順位的にはまあ正直つけがたいところはあるんですけど、まあ3つ挙げるとすれば、まあまず第一が何と言っても食欲過多ですよね、私の場合は。なかなか痩せられないよ。こんなに、太ってる自分を嫌いだと思いつつも、でも食べるのをやめられないっていう。まあこれはもうなかなか、やめられないとやめられないって感じですね。まあそれ以外の話で言うと2つあるわけですけど、やっぱり自分の過去のことを考えたときに、まあ失敗をしたと。その失敗から学ぶことはあるんだけど、その失敗を一度こういう教訓があったよねって、そこだけでもう終わらせたらいいのに、また思い出すっていうことあるんですよね。ああ、高校生の時あの場合としてああいうミスをしてしまって、その時怒られたのを、まあ今でも思い出すみたいな。そういった過去の後悔ですね。そういったものについては、まあしかもどうしてもね、今思い返すと、ああしたけれども、こうすればよかったのにな。しかもそれは別に難しいことでもなかったのになっていうふうに思い出すと、まあどうしても何度も繰り返しちゃうんですよね。まあそういう過去の振り返りもやりすぎると意味がないので、そういった後悔については、もういい加減どこかで区切りたいなっていうふうに思いますよね。まあそしてですね、まあ成功する人に対する妬みというよりも自分自身が成功するために何々しなければならないっていう、まあ実際義務感も持っているわけなんですけど、この義務感も行き過ぎると自分自身を苦しめてしまうので、そういった煩悩ですよね。自分の心の、なんていうかな、体力値、そういったものとうまく折り合いをつけていかないといけないんだけど、そこのうまく折り合いがつけなくなってしまうことがある。まあそういったことはありますね。そういった心の弱さみたいなものはどうしてもなかなか克服できないなというのを今でも思っておりますね。まあ皆さんにとっても煩悩、これは何とかしたいぜみたいなものがあれば、まあぜひとも今のうちに考えて、来年どうしようかなっていうのを、そこはまあ重く考えず、簡単に振り返ってみて、まあ自分を知ることによって、来年の自分、もしくは明日の自分、今日の自分を少しずつ良くしていこうっていう、まあそんな考え方を持つのがいいんじゃないかなと思いますね。エルメスマリンさん、結婚して思いっきり尻に惹かれたら痩せます。それはもう痩せるのがどのくらいのレベルで痩せるかわからないですけど、まあ十分あることですよね。あゆみ姫川さん、ごきげんようです。はい、ごきげんようですね。はい、サインさん、モノミンタさんか。モノミンタさんって書いてあるのにミノモントさんって読んでしまうっていう恐ろしい現象が。はい。私もずっとミノモンタって読んでましたってなりますね。もう頭の中で自動変換されるっていうやつですね。怖い話でございます。無双かまこさん、煩悩何がある？考えたことない。すごいですよ。考えたことないっていうのは。まあ怒りの感情も、いわゆる適切な怒りの感情を持つのはいいんだけど、それが行き過ぎると、まあ自分自身を滅ぼしてしまったり、もしくは誰かを傷つけてしまうということがあるので、まあこのあたりも何かしら持っていた方がいいんだけれど、ほどほどにねっていうようなところですよね。まあそんな感じで、12月のこのまさに年末の時にはもう自分の煩悩について見直すのにまあちょうどいいんじゃないかなっていう時期ですよね。うん。さて、それでは次行きましょう。キャットウェルカミングさんの書き込みご紹介。上川さんの2021年に一番記憶に残った食事や食べ物を教えてください。ということですね。ありがとうございます。私自身は食べ物そのものについて、この料理美味しかった、ずっと覚えておこうっていうようなことはあんまり正直なくって、結局誰と食べに行ったとか、何々をした時に
っていう楽しい思い出プラスそこで何か食べましたよで、その楽しい記憶っていうかなり調味料がかかった状態で記憶に定着するので、まあそういった意味では自分の中で感激するこの料理の美味しさみたいなのはまあ正直ありません。まあそういったわけなんですけど、だからこそまあ今年はまあ出かけていって、特に行楽シーズンということもあって、まあお出かけしていって、そこで食べたもの、まあ一応食べログで見て評価の高いよみたいなお店を見つけて、そこで、外で人で会って、ね、そこで食べたハンバーグは美味しかったなと。まあ相手の方にとってはあんまり良かなかったっていう話なんですけど、まああくまでも自分が楽しかったな、そして楽しかったなプラス食べ物っていう感じですよね。なのでまあハンバーガーが美味しかったかなぐらいしか覚えてないっていうね、ひどいもんですが、基本的に私はそんなグルメではないので、もう何かこの食べ物すごいよみたいなものはなかなかまあ人にも紹介できないし、まあ入るお店にしてもいわゆるチェーン店とかもしくは食べログで上位に上がるようないわゆるミーハーなお店というか、まあ万人受けするようなそんなところが基本的に多いですね。何かすごく通の人だったらわかるとか、予約待ちで1年とかそんなところにはちょっと行ったことがないですよね、あんまり。というわけで、皆さんも、まあ、楽しい思い出とともにご飯を食べましょう。やっぱりそれで太っちゃうんですけどね、そんなことやってると。さて、それでは次行きましょうか。総雲京さん。島根県雲南市のイカれた社長。入院中、看護師の耳を噛みちぎり、辞任に追い込まれた市長について、上川さんのご意見をお聞かせください。雲南市と言っていたので、内容も内容だし、中国の雲南省のことかと思いきや、の日本、思いきや、日本で驚きましたということですね。はい。よいしょ、これは用意したよと、どこだったかな。よいしょ、よいしょ。さあ、記事を用意した記憶があるんだけど、なくしちゃってないかな。あら。あった。はい。これは12月29日の、山陰中央テレビの記事なんですけれども、耳たぶを噛みちぎった前雲南市長を略式起訴というニュースが流れております。映像については、まあ、著作権の問題もあるんで、まあ、ここまでなんですけれども、まあ、この方が、おそらくこの問題となっている方なんですね。2020年12月、出雲市内の病院で女性看護師に怪我をさせ、傷害の容疑で逮捕された雲南市の前の市長を検察は28日略式起訴しました。略式起訴されたのは雲南市の前の市長、原被告ですと。起訴状によると原被告は2020年12月16日の朝、入院先の出雲市内の病院の廊下で女性看護師の左耳の耳たぶを噛みちぎるなど暴行を加え、全治6週間の怪我をさせた傷害の罪に問われています。検察は略式起訴とした理由について現時点で答える内容はないとしています。この市長は2020年11月に市長選で初当選しましたが、体調不良で入院し、事件後に辞職しましたという、なかなかの、まあ問題児ですよね。何やってんのこの人っていうところなんですけど。で、正直のところ、この詳しい内容というか、詳しい記事、まあこれ以上出ていなかったので、この人が一体なんでこんなことをしたのかっていうのが結局のところ、はっきりしないと。今、チャットでミキさんが専門とかっていうことを書かれてますけど、結局のところ、何かの薬の影響で、考え方というか思考がおかしい状態でそういった事件を起こしたのか、それとももともとそういった気があった人がこういった事件を起こしたのかっていうのが全然わかんないんですよね。まあ、こうして、事件の概要とそして結果だけが出てくるっていう形なので、まあこれについてもうちょっと詳しく報じてくれよっていうのが第一報ですよね。もう感覚としては。もうこれだけで喋るにはちょっと難しいかなというところですね。で、この人、じゃあなんでこんな人が市長選で当選したのかっていうと、
他に、立候補者がいなかったそうです。まあ、つまり無投票当選ということなので、何かしら事前に調整をして、ある程度、他にいないね、じゃあ私出ますわって言った瞬間に、特に無所属とか、いわゆる新人さんも誰もいないから、はい、シャンシャンで決まったっていう、まあそういった人のようです。まあ恐ろしいことなんですけど、地方の議会でこういったこと結構あって、まあ市町村のレベルで言うと、市長の場合だと一応何人かは出てくることあるんですけど、町長とかそういうレベルだと、もう誰一人、出てこないみたいなところがあって、60歳、70歳、80歳とずーっと同じ町長さんが私出るんで別に他の人出んよねみたいな、そんなことで毎回当選するみたいな話が、まあ結構あるそうですね。なので、地方の方は結構人材やばいよ現象が、まあ起こっていますよと。で、それの一端が現れた事件だなと思いますけれどね。まあ何にしてもこの人の場合だとその事件を起こした後、辞職をしております。怖いことですけれども、まあ今後もこのような形で議員であったり、まあ村議会議員、市議会議員とか、まあそういったところの、まあ県会議員とかでもまあ十分起こるような話なんですけれども、まあ調べてみたらちょっと怪しいでしょ、おかしいでしょみたいな人が普通に入ってくることはありますからね。何にしてもこれ、傷害というかね、もうちょっと重い罪っていうか、これ実刑判決つけるように方向で話進んでないのっていうところはちょっと恐ろしいところですよね。警察お仕事してください的なとこですね。佐藤博美さんの書き込みご紹介。おっと、ちょっと待ってね。もう全く関係ないところをクリックしてヒヤッとしましたな。さて、このライブ配信では新年へのカウントダウンはされるのですか？私は上川さんによる新年カウントダウンをぜひ見たいと思います。このコメントへの高評価、低評価で他の視聴者さんの同意表明アンケート等々させてください。単純に楽しいのでやりましょう。ということですね。あ、私のところにも、ジョヤの鐘のゴーンっていう音が、ちょっと遠いですけど聞こえてきましたね。新年へのカウントダウンなんですけれど、私が忘れてなければちゃんとって言うと変ですけど、10から数えて明けましておめでとうのカウントダウンはしようとは思っております。思ってるんですけれども、普通にスルーッともう年越しちゃったよみたいなこともあるかもしれないですね。まあやる予定ではあります。よいしょ。はい、しげさん。ちょっと長いな。よし、ここは、読み上げソフトの力を借りましょう。この間の放送で鍋とカレーの話が出ていましたが、私はとにかく鶏皮が大好きで、鍋は鶏皮鍋、カレーはチキンカレーにハマっております。もつを鶏皮に置き換えた鶏皮鍋などのレシピなどはかなり紹介されておりますが、私のおすすめは普通に白菜、ネギ、しめじ、えのきなどのキノコを使った塩ベースの鍋で、スープに鶏油がかなり浮いてくるので、締めにラーメンがよく合います。翌日にこの残ったスープに人参、じゃがいも、玉ねぎを加えて少し煮込み、少しだけ残しておいた鶏皮で鶏油をさくくって鶏もも肉と玉ねぎのすりおしを炒めてスープに加え、カレー粉、やはりジャワカレー辛口かなを加えてカレーを作ってみても美味しいですよ。ぜひ試してみてください。はい。というわけで、しげさんの鍋とカレーのお話でございました。まあ私はほとんど自炊はしない状態になっているので、まあ、これを見てぜひとも私もやってみようと思われる方はやってみてください。私の場合だとこの引っ越してからカレーをさあ食べようってなったら、まあ、ほぼほぼ全部レトルトパウチのものを買ってきて温めるだけっていう感じになっているので、もう自分で一からカレールーを買ってきて食材と合わせてさあ煮込んで作るぞっていうことはまあ全然やっておりませんね。はい。もう使うものといったらもうもっぱらフライパンでしょうかね。基本的にもう焼くもうとにかく焼くっていう感じですね。
よいしょ。マキさん、上川さん、大晦日ライブお月様です。ということですね。あ、外はちょっと私全然見てなかったので気づかなかったですね。外今晴れとるんでしょうかね。綺麗な月が見えれば、それは良いことでございます。ダブルシュナウザさん、スーパーチャットありがとうございます。鍋いいですよね。そう、鍋はいいですよね。まあ、簡単に作る料理といえばっていう感じなんですけども、最近だと、大きなパック詰めのものがあって、それさえもうドバーッと入れて温めたら美味しい鍋が作れるよ。あとは野菜自分で増量してね、みたいなものがありますよね。うん。まあ本当にいろいろ一人で食べるものっていうものも、もう手軽にいろんなものが作れる時代になりましたよね。まあ皆さんもぜひとも、まあ皆さんの場合というかね、まあアンケートを取っているわけではないんですけれども、まあ結構まあ家族と一緒に住んでますよみたいな方が多いのかなとはちょっと思いますよね。な。今のところまあ年末年始の時期はもう一回大きな寒波がやってきて全国的に気をつけましょうっていう話はあったわけですけれども、どちらかというとまあ日本海側の特に北の地方を中心として寒波がやってきているので、そこまで全国的にさあ大変だみたいな感じにはなってないですよね。まあ例えば、沖縄で雪がちらちらほら降ってますみたいなところにもではなってないですからね。ほんの少し前にあった寒波の時も、まあ、鹿児島で雪がちらちらっていう話もありましたから、まあ少し寒い状況にはなってはいるんですけど、まあそこまで記録的なっていうことにはなってないのが、まあせめてもの幸いですよね。うん。大本営発表。発表さん、この寒い時期に温暖化の話は出ないですね。ですね、温暖化の話なんですけど、まあ、温暖化っていう表現は私はもう全く使っていなくって、最近だと気候変動っていう呼び方の方が、まあ私の場合だと圧倒的に使うかなと思ってます。で、ニュースとしてはあまり取り上げられることはないんですけれども、一応気候変動の影響で、寒い時は確かに寒いんだけれども、一気にそれが温まった状態まで駆け上るっていう現象が結構起こっています。まあ、この前アラスカの記事で、寒いんだよ、そしてその後に暖かいんだよっていうのが交互にやってきたことによって、ものすごい、ぬくぬくっとして雪が溶けて、氷が溶けて雨が降って、でもその翌日にはものすごい急激に冷え込んだせいで、もうありとあらゆるものが凍てついたみたいな、そんな現象が起こったっていうニュースなんかはちょっと流れてましたよね。単に寒いだけがずっと継続していればそういった、ことは起こらないんですけれども、そういった極端に暖かいと寒いが交互にやってくると、まあ、これまでとは違った現象が起こるっていう、まあそういった話もありますよね。うん。早川さん、スパゲティ茹でるのに塩はいるのか。確かこれは、何の番組だったまあ、チコちゃんに、番組だったか、それとも試して買ってんだったか、ちょっとは思い出せないですけれども、塩を入れた場合と塩を入れない派っていう、なんか実験をされたのが、まあ見たことがあって、確か塩がないとダメですよっていう話にはなってたと思うんですけどね。まあ実際に言うところ、スパゲティ全然食べてないなってちょっと思いましたけど。うん。ゲフ。うん。よいしょ。うん。ちょっと待ってくださいね。なんか咳をしたくなって、喉がムズムズするんで、一回マイク切ってゴホゴホします。すっきり。
さて、ちょっと次行きましょうかね。無双かまこさん、太陽光パネルが雪で使えないって、雪国は設置は間違ったってことなんですけど、まあ、太陽光パネルの発電については、雪国は、まあ、なるべく、なんていうかな、まあ、場所としては適してないですよね。まあ、九州とかだと太陽光発電の場所としては日本ではいいんですけど、それ以外の場所だとどうしても雪が降り積もるっていう場合だと、他のもの、まあ、例えば風力発電の方がいいなとか、まあ、そういったことはあると思いますね。兵庫かこさん、スーパーチャットありがとうございます。喉をお大事にしてください。ありがとうございます。まあ、この喉がダメになると、ほぼほぼ YouTube の活動ができなくなってしまうので、怖いことですけれども。うん。よいしょ。うん。ももくり3年さん、太陽光パネルは日本の風土に合わないと思います。私も全く同じ思いであります。太陽光パネルっていうのは基本的には気候の悪影響を受けにくい場所が一番いいんですよね。で、じゃあ悪天候の影響を全く受けない場所はその理想的な場所としてはどこなのかといえば基本的には、第1位は宇宙です。宇宙は基本的に雲とか、まあそういったものが全くない状態なので、太陽の向きさえちゃんと合わせてあげれば、まあ延々と発電できるという意味で一番いい発電場所です。で、今のところ宇宙までこの太陽光パネルを持っていくのが大変なので、まあこれは現実的ではありません。ですが、まあ将来的にはロボットの性能が上がって月で、ロボットたちが太陽光パネルを作ってくれるような時代が来れば、まあ宇宙の太陽光発電がものすごく役に立つだろうと言われています。まあこれはあくまでも未来の話です。で、現在のところじゃあどこがいいかって言われると、基本的には砂漠地帯が一番向いていると。まあそのため中東であったりアフリカであったり、もしくはオーストラリアなんかで大規模な太陽光発電パネルのまあメガソーラーっていうのがまあ強烈な発電効率を上げると。まあアメリカなんかでも砂漠があるので、そういった砂漠地帯では太陽光パネル太陽光パネルの発電がまあ一番向いている地域ですね。うん。まあ日本だとどうしてもね、田畑の上に作るものも含めて、山であればもう木をガンガン切り倒すし、っていういわゆる自然破壊をした上で太陽光パネルをまあ敷き詰めることがあるので、日本には向いてないんですよね。うん。よいしょ。はい、それでは次行きましょう。佐藤ひろみさん。上川さんは神社仏閣に初詣や初日の出見物などされるタイプですか？ 12 月31日と元旦はかなり寒くなりそうなのでご自愛ください。良いお年をお迎えください。ありがとうございます。私自身はその熱心にさあ神社仏閣に初詣だとまあ行く方ではありませんね。親がさあ行こうかってなったらまあもちろん行くんですけれども、そう言われない限りは行かないみたいな感じですよね。で、大人になってからじゃあ自分が一人暮らしをしていた時に、よし、初詣だって言って一番みんながうわーっと出かけている時に一緒に行くってことはなるべく避けてますね。例えば1月のまあ10日ぐらいまで待てば、まあほぼほぼ初詣の人がいないわけじゃないですけど、いわゆるピークは過ぎ去ってるあたりに行けば非常に静かに初詣できるので、そのぐらいの時に行く感じですよね。まあもしくは日が合わなければ別に夏になってから今年初詣だなみたいな感じでも全然 OK な感じですね、そこは。まあこれはあくまでもね、今の時代だと、初詣行くっていうのが何か使命感を持って行く人っていうのは日本だとそんなにまあ多いわけではないかなと思うので、どちらかというとこういった季節の一つのイベントごととして捉えている、まあそういった人たちの方が大半なんじゃないかなとは思いますね。
続けて佐藤博美さん。韓国最高裁で賠償判決が確定している元徴用工訴訟で、韓国の裁判所が原告側が差し押さえた日本製鉄の韓国内資産の売却命令を出しました。12月30日がこれについてお願いします。はい、書き込みありがとうございます。韓国最高裁で賠償判決が確定しているっていう話で、この、日本製鉄の資産売却命令が出ましたよというニュースですね。よいしょ。朝鮮日報。日本製鉄が保有する韓国内の株式を売却して徴用被害者に賠償せよというニュースが出ております。こちらの方はずっと似たような話題がずっともうムン・ジェイン政権下で続いてきたわけなんですけれども、今回の件について言っても、もう売却するってもう私も一体このニュース何回見たんだろうっていう。で、その度にですね、いや、何々の条件が揃っていないから実施はできませんよみたいな話が、次から次へと出てきて、本当にこれやる詐欺っていう言葉もありますけれども、もうこの判決を全く、重要視することができなくなってますね、私自身も。やるのかとは思わなくて、一応判決は出たんだねっていうところで、この後もう一回審議するであるとか、上告するであるとか、協議するであるとか、そういったものがどんどんと入ってくるだけっていう風な感じで見ているので、一番大事なのは実施するっていう、その実行する時のことが一番大事かなと。この裁判の途中経過それ自体については確定した判決っていうか、そういった動きが出ない限りは、もちろん無視はできない動きなんだけど、一番大事なのはこういったニュースを見て、政治がちゃんと日本の方として準備できているのかですね。基本的には、日本製鉄側に対して何も問題もありませんよっていう判決が出ているわけではないので、日本側は、こういったことを実施したときにさあ何を発動するかなっていうのを、与党内で協議をちゃんと終わらせて、こういうことをやったらこういったことをしますよっていうのを協議し、検討、そして決定しておいてほしいんですよね。実際に起こった時に、これからどう対応するか検討しますみたいなことを言いかねないんですよね。この日本の政府っていうのは。もう一体何年、丸々1年ぐらいはこういった話をしているので、相手がこう来たらこうするっていうのをもうすべて段取り整える時間も十分あるわけです。なのでね、日本の側がこれをどう対応するか、こっちの方がもう、なんていうか問題の本質になってきたかなと。韓国は基本的にこの問題で自分たちの態度を改めるっていうことが全くないので、韓国政府自身がこういった判決が出るのを、ほぼほど、なんていうか放置しているっていう感じなんですよね。で、放置した上で、日本側からなんか文句が来たなっていうふうに言い出して、そしてその上で、これは韓国のあくまでも法律的な話で、政府が何かできるものではありません。って言って、突っぱねると。しょっちゅう、政権側の意向によって判決がどんどん揺らいでるっていう現状もありつつも、自分たちにとって都合の悪い時は何の影響も出せませんっていうね。この二重時も日本としては全く信頼できない韓国政府っていうのを見せつけられると。私自身はこの問題に対しては、速やかなっていうと変だけれども、基本的には制裁をかけるっていうことを日本政府はやってほしいですよね。日本国内にはどうしてもこの問題もそうなんですけど、全体的にもう韓国とは関わるなっていう人たちがいるんですけど、積極的に私は制裁をかける、いわゆる関わって、対応すべきだって考えている方です。日本国内でもどうしてもこのどう対応するかのその手段については意見が分かれるので、実際問題日本政府がじゃあどんな対応をするか、その実際のところで言うとそこまで強い対応をしない可能性があるのが、また韓国側を突き上がらせる悪い
前例になってしまうんじゃないかなっていうのを心配してます。うん。紅白終わりました。赤組の優勝ですね。うん、喉が難ゆい。うん。よいしょ。佐藤ひろみさんの書き込みへの、コメント追加で、こたつねこさん。日本政府は佐渡金山を記憶世界遺産登録を目指していますが、ここでも韓国側から佐渡金山で競争領土を強いられたと報道して、佐渡金山記憶世界遺産登録阻止に躍起になってますが、上川さんの感想をお聞かせくださいということなんですけど。うん。まあ、基本的に韓国にしてみれば日本が何かしましたよって。うん。まあ、それらについて全部、イチャモンをつけたいっていうのは残念ながら、なんていうか修正的なものになってしまっているので、避けられないのかなと。別にこれは佐渡金山だけの話ではなくて、よいしょ。まあその当時のこの日本と韓国との関係からで言うと、まあほぼほぼどの地域においても韓国で働く人募集しますよってなって募集してやってくる。でもその当時の今の労働基準とかそういったものは全く違っているので、日本人自身も過重労働をかけられているし、で、朝鮮半島でさあ仕事だよって言って募集された人も結局みんな同じようにやっぱり働いてるんですよね。で、そこに別に差別があったかって言われると、その当時の人の発言というか昔話を聞くと、まあほぼほぼあんまり差がないって言うと変ですけど、まあ気にしている人がそもそもいなかったっていう話が多いんですよね。その当時はまあみんな同じ日本人だからっていう感覚で、まあみんな苦しいんだからみんなで働こうぜみたいな感じだったので、ことさら朝鮮の聞くとが、ボロカスやられていたみたいなのは完全にあちら側の今になってのまあイチャモンだというふうに私は思ってますね。まあこの話っていうのは佐渡金山だけではなく軍艦島の話なんかもそうで、軍艦島なんかでも、当時働いている人たちにしてみたら、いやいやここでみんな働いていたけれど、そこに差別的なものはまあ全然なかったよと。同じようにみんな働いて、みんな同じように、真っ黒になってきて、汗だくで、そしてみんなででっかい風呂入ってっていうような全く同じ生活をしていたっていう話ですからね。なんか自分たちだけがめちゃくちゃ痛めつけられたみたいな話をするっていうのは、まあほぼほぼ創作だろうというふうに考えられています。で、そういったことをまあ指摘されても韓国側としてはそういった、平等に扱われていたんだよみたいな話っていうのは都合が悪いんで、そういう話は採用しませんよっていう、まあそういったものが働いてるんですね。何か悪いことをされてましたよって言った方が彼らにしてみたら自分たちの利益になるという考え方があるので残念ながら。だからこそ日韓関係っていうのはなかなか改善する余地がないと。まあ彼ら自身がその考え方を改めない限り、まあ基本的には、制裁をかけていけばいいというふうに私はちょっと極端的には思っております。加藤正隆さんの書き込みご紹介しましょう。ポチッと。じゃあ、読み上げソフトで。上川さん、皆さんこんにちは。今年もあとわずかですが、1年間ありがとうございました。さて、あくまで噂で何のエビデンスもないのですが、中国が世界中から食料等をやたら買い漁っているというようなことを耳にしました。中国は今年大規模な水害等で食料不足に陥っているからとの見方があるようですが、何か他にも悪巧みにしているように思えて危惧しています。上川さんはどのように思いますか？ご意見伺えればと思います。今年は武漢ウイルス等で大変な1年でもありました。来年こそ皆様にとっていい年になりますように心からお祈り申し上げます。そして来年もよろしくお願いします。
はい、というわけで加藤さんありがとうございます。私のこの喉咳出るんですけれども、喋っていないときは全然出ないんですよ。喋ると喉がムズムズムズっとしてきて、ゴホンゴホンっていう感じになるので、なかなか生放送向きじゃない症状が出ております。さあ、まあそれはそれとしてですね、中国が世界中から食料等をやたら買い漁っているというようなことなんですけれど、これはですね、なんていうかな、別に陰謀論でも何でもなく、ここ最近の大きなトレンド、まあ流れとなっています。まあメガトレンドっていう言い方をされる方もおられるんですけれども、この背景にあるのが食の変化です。あとは経済的な意味での、まあお金の動きですよね。まず第一に、食の、外国化とでも言えばいいのかなっていう状態が中国で起こっています。中国の場合だとですね、沿岸部の人たちはまあ魚類、魚介類を食べるわけなんですけど、内陸側の方が人口は基本的にはまあかなり多くて、まあそんなに魚ガンガン食べるわけじゃなかったんですけれども、まず魚いっぱい食べるようになりましたっていうのがあるんですね。これは何かっていうと、まず日本食が欧米で、いわゆる健康食、ヘルシーフードとして一つ、まあ大流行したっていうのがあって、で、それを中国の人たちも、まあ、輸入するって言うと変ですけれども、海外でこんなに流行っているのかなっていう動きから、中国でも、魚をいっぱい食べる習慣っていうのがあったと。で、もう一個あってくるのが、日本に旅行する人たちが毎年何百万人といる関係で、まあ日本でお寿司を食べる機会っていうのも非常に多かったわけなんですね。で、そういったこともあって、魚を食べる習慣が中国でもものすごい普及したと。で、そのことによってですね、まあ、漁に行くときも、日本海側で大和堆でも中国船籍がめちゃくちゃ集まってきて、ものすごい、魚をがっつりと底引き網で取っていくっていう問題なんかも発生してます。まあその他お金で買い付けるっていうところでも中国のバイヤーがどんどんとやってきて、まあこれまで安かった魚っていうのが中国バイヤーが高値をつけるので買い負けるっていう現象が起こったりしますね。で、今の話は魚の話がメインでしたけど、肉の方もまた同じように中国の人たちものすごく食べるようになりました。で、輸入する肉という考え方では、日本も輸入牛肉っていうのはアメリカであったりオーストラリアから買っていたりします。だけど、中国の場合だと、まあ一番大きく目立っているのがこの南米からの牛肉の輸入です。牛肉消費量世界一のアルゼンチンが価格上昇に耐えられず輸出を1ヶ月ストップっていうニュースがまあ、2021年、今年の6月頃のニュースとして出ています。で、南米のこのアルゼンチンではみんなが肉をもうガッツンガッツン食べるっていう具合にして、まあ本当に主食じゃねえかっていうぐらい、まあ、食べていたんですね。ところがですね、まあ肉はいっぱい作る関係なので輸出するときもまあ大量に買い付けができる国として有名だったわけです。で、中国で肉もいっぱい食べようねっていうのがどんどんとみんなに流行ってくるというか、食として根付き始めてくると、中国国内ではもう全然足りませんっていう現象が起きました。で、その原因となっているのが、そもそも、中国国内の衛生状況が非常に悪くて、牛や豚の、病気っていうのが流行って処分されるということがかなり大規模に起こりました。まあそういったこともあって、みんなが牛肉食べたいな、豚肉食べたいな、鶏肉食べたいなっていうと思っているにもかかわらず、大増産が中国国内でできてないと。じゃあ海外からどんどん輸入するしかないわってなって、需要が高まると。で、この記事の中では2017年には9万6000トン、アルゼンチンから中国へ輸出されていましたよと。それが2年経ったら2019年は42万トンまで増えてましたと。2020年は50万トンということなので、2017年2017年10万トンで、
2020年50万トンで、まあ5倍に増えてますよと。まあ輸入量が増えてくると、この間に、そんなに買ってくれるんだったらもっと高く買いますよでありますし、また売る方としても、いや、そんなに欲しいんだったらちょっと物が足りないから値段上がっちゃうよっていうのも、まあどうしても起こっちゃうんですよね。まあそういったこともあって、中国が爆買いするという現象が起きます。で、この影響を受けるのも日本と。結局中国がどっかん買えば、それによって値段がつり上がるので、他のところも、いや、あそこの値段上がったから、うちのところそんな安い値で売れませんよっていうことが起こるんですよね。まあ牛肉にしても豚肉にしても、まあ鶏肉にしても、やっぱりそういった肉食化が進むと値段も上がりますよ。そして人数が多いっていうこともあって、どんどん需要量がめちゃくちゃ上がりますよっていう、まあそういった現象が起こるというところですよね。ちょっと待ってね。あと4分でカウントダウンです。今57分か。あと3分ですね。はい。農水省のデータだったかな。これ水産庁か。水産庁のデータによると、まあ世界中でこの魚を食べようブームとかが起こってますよっていうのが報告されていて、まあ先ほども述べたように欧米でまずヘルシーフードとして寿司の需要がアップしたのと同じように、まあ魚もいっぱい食べようぜっていうのが流行ったと。で、遅れて中国もどんどんと魚を食べるようになったっていうこともあって、まあ世界中でいろんなところでお値段上がりますと。まあ一方で日本はじゃあどうなっているかっていうと逆の現象として魚を食べる量がどんどん減っているっていうことが起こっております。これは値段が上がるっていうこともあるし、日本海近海で中国船がガンガンと魚を取っていて、まあ十分な量取れないっていう、まあそういったこともちょっと関係しております。まあ中国船はとにかくもう根こそぎ取っていく現象がもういろんなところで起こっていて、魚の、まあ今後、まあいなくなるわけじゃないですけど、取りにくくなるっていうことがどうしても発生しちゃうんですよね。今のところはこの魚についての、まあめちゃくちゃ上がってますよ、量が必要になってますよっていうことはあるので、それがまあ同じように、お肉とかでも起こっていますよっていう話ですね。なのでこの食料とやたらと世界中から買っていますよっていうことについては別に、噂でも何でもなく実際に起こっている、まあ一般的なニュースだと思ってください。で、ただしですね、その後の話がちょっと違うんですよね。中国は今年大規模な水害等で食料不足に陥っているからとの見方、これはまさに YouTube 的な話なんですけれども、中国で飢饉が起こるから食料を買い付けているんだっていう風な解説をされていたら、それは基本的には間違ってますよっていうことだけは押さえておいてください。先ほども述べたようにメガトレンドといっても何年もずっとそうした食の変化によって魚も食べるし肉も食べる人たちがどんどんと増えてきている。そういった現象があるから世界中から買う量が増えている。量が増えているから他のところが、まあ値段の競合していたら安い値段だったらより高く買い付けるっていう現象が起こって値段も上がると。まあ肉食にしても魚にしてもそうなんですけど、こんな美味しいもんがあるんだのかっていうところを覚えたらなかなかそれがまあ前には戻れなくなってるっていうことはあるかなと思ってますね。さてそれでは、おしゃべりしている間に、喉が難しいという状態だけれども、そろそろ2021年12月31日残り数秒というところまでやってきてしまいました。カウントダウンする予定だったんですが、もうカウントダウンする前にもう金河新年の、出しておきましょう。ハッピーニューイヤー。はい、カウントダウンする間もなくやってきてしまいました。新年明けましておめでとうございます。まあやっぱりなっていう感じでカウントダウンする余裕が全くなかったですね。新年明けましておめでとうございます。田代圭一さん、焦るな、必ず年明けじゃ。そうですね。はい。もうなんだかんだ言ってもう
寝ていても起きていても関係なく、年は明けるものでございます。まあ、永眠していない限りはという条件はつきますけどね。というわけで、2021年1月1日、本年最初の生放送でありますので、今年もまた皆様よろしくお願いいたします。上川が行くわかるニュース解説は、まあこれまでずっと、まあ、政治系のニュースネタっていうのを続けてきましたし、そしてこれからも続ける予定でございます。基本的に今年何をやろうかっていう、そのまとめみたいな話っていうのは、まあ生放送でどこまでできるかわからないですけど、ちょうど今日の書き込みの中でも、ポチッと、どなたかが、今年の話というか、まあそういったところもお話をしてくれないかなっていうところで書き込みか、されている方もいますので、まあそのあたり話ができるのかなと。まあそれで言ったら一番最初に読んだ兵庫佳子さんの話ですけど、まあ来年の抱負に被る部分ですよね。そうですね。皆さん明けましておめでとうございます。まあ今年の抱負としましては、まあ活動の領域をなんとか広げたいなというふうには思っておりまして、まあ YouTube での活動プラスアルファ Twitter でのその広報とまあ補完する。まあ YouTube でなかなか動画をまあバンバン作れるほどの私活動力がないので、まあ少しツイッターであれば書き込みできるだろうっていうふうに思っていました。ところがですね、やはり合わせ技をしていてもどうも、まだまだ活動量足りないなと思っているので、少しずつ他の媒体、今のところは、ボイシーっていうところで、YouTube で動画投稿するのとはまた別にお話をしようかなと思っております。まあこちらの方は全くの無編集、本当にダベるような話の仕方で、この方はこういったことだよねっていうお話をする、ちょっと軽いスナック感覚の配信もしようかなと思っております。まああとはですね、まあ制作の話っていうのはどうしても、まあ途切れ途切れで、例えば韓国の話題をした時にその後半部分でちょっとこういったことをした方がいいんじゃないかみたいな話をしているのを、全く別枠でブログに書き残しておくような、まあそういったこともしないといけないかなと思っております。なので、そういった風にして、まああんまり、目立ってものすごい何かが変わるってわけじゃないですけど、地味にコツコツと、活動を拡張していこうかなと思っております。桜島俊さん、スナック神か。そうですね。はい。もうスナックの、お菓子とスナックの、おしゃべりの、まあ、両方でしょうかね。ちょっとな。どっちか。さて。メイさん。園長さんとのコラボどうなりましたか？楽しみにしているのですが。2、他の YouTube チャンネルとのコラボも見てみたいです。3、最近 YouTube の規制が厳しくなったようですが、上川さんは大丈夫でしょうか？心配です。ということですね。はい。書き込みありがとうございます。まず1番からお答えしていきましょう。まず園長さんとのコラボの話は全く進展は ありません。まあ、このまま立ち消えるのかなぐらいな感じで思っております。まあ一応ちゃんと、メールアドレスは送ったはずなんですけれども、届いてないのかなみたいな感じですね。まあただ別に緊急性がある話ではないので、まあ全く問題ないでしょう。で、2番、他の YouTube チャンネルとのコラボも見てみたいですということなんですけれども。まあこれまでは、他のチャンネルの方とのコラボっていうのを全く、模索すらしてこなかったので、まあ何かしらのところでどこかで誰かとお話しする、対談するっていうのも、もう全然ありかなとは少しずつ思い始めてます。なので全く何もしないわけではないんだけど、でもまだまだ、積極的というわけではない、この微妙な立ち位置は続くかなと思ってますね。まあ少なくとも、今日ちょこっと見せましたが、まあコラボ用というか、まあそういったコ
するときにも、こんな風にして、まあ、一応、VTuber 的な参加がしやすいような準備だけはしておいているので、まあ今後何かこれが役に立つことがある日が来るかなっていう感じですよね。なかなかこの誰と対談するのかもそうなんですけど、対談した上で何を話すかっていうのがちょっと見えてないんですよね、私の中で。誰々と、コラボしますよ。じゃあ何するのっていうその企画の方がなんか自分の中ではっきりとピンとくるものがないんですよね。まあ私が何かのエンタメ系の動画を撮っているんだったら一緒に何々をやろうみたいな、まあものすごくわかりやすくできるんですけど、なかなかそういったわけではないので、対談するってなっても、どうするみたいな、なんか探り合いみたいなことが起こってしまいそうっていうね。なかなかそこは難しいところですよね。そして3番。最近 YouTube の規制が厳しくなったようですが、上川さんは大丈夫でしょうかということなんですけれども。まあこれはですね、ジャンルによって結構違いがあって、YouTube の規制がかかるとき、かからないとき、かかっているのが強く出る人、出ない人っていうのが結構その時々で違うんですよね。で、今のところ私にはこの YouTube の規制は厳しくなってないです。逆に、以前よりかなり規制は緩やかになったと言った方がいいと思います。おそらく、この規制のかけ方っていうのはどんなことを取り扱っているかによって結構変わってくるので、私が今取り扱っている話題っていうのはこの規制の対象から、完全に外れているんじゃないかなっていうふうに思っていますね。なので、YouTube の規制がかかっているのは別に一律にではないっていうところが、分かっていただけたらなと思いますね。雨の中の熊さん、他に政治家目指している YouTuber さんいないかなっていうことなんですけれども、これ変な話なんですけれども、政治家の方が YouTube をやるっていうのがまずメインなんですけれども、その逆っていうのは私非常に少ないんじゃないかなと勝手に思ってます。というのも、YouTube の方からスタートして政治家へっていう道はものすごく、難易度が高いっていうのもあるし、方向性としては、立憲民主党の議員を目指すのかな、この人みたいなタイプが基本的には人気になりやすいんですよね。つまり、問題があります。問題を批判します。よく言ってくれた的なそういったスタンスだと YouTube だと人気になりやすいんですけど、でもそれだとなんていうかな、政治家になろうと思った時その行き先がどうしても野党系の政治家向きみたいなそういう論理展開が多くなるので、正直政治家向きじゃない感じになるんですよね。ただ文句言ってるだけじゃんみたいな話で最終的になってしまうので、そこは難しいところですよね。桃栗3年さん、3年じゃねえや。桃栗さんっていうんですね。上川さん、フルーツどうぞありがとうございます。今からお料理の準備です。新年明けましておめでとうございます。本当に今から料理の準備は大変ですよね。そうですね。この YouTube の使い方、本当難しいんですよね。で、私がこの YouTube で政治系の話をし始めた頃っていうのは、ちょうど同じくらいの時期にですね、現役東大生っていうのを売りにしている方がいまして、で、その人も、結局のところ、なんていうかな、批判的なことだけ言うタイプに陥ってしまったのかなっていうのを、横目で見ていて、この YouTube で活動していく難しさがまさに反映されているなって思いますね。野党に求められることっていうのは、確かに批判するっていうのは大事なんだけれども、批判だけしているだけだったら、あなたそんな高い給料もらう必要ないでしょっていうのに、陥っちゃいがちなんですよね。で、そこで、こうした方がいいですっていう話をすると、今度は、いや、そのやり方だと、いや、問題があるよとか、そんなのは実現しないよっていう、いわゆる、できない論とか、そういったつつく話へと方向がチェンジしちゃうんですよね。だからこそみんながまとまることが難しいっていうね。このあたりもですね、ある程度
みんなが、YouTube では政治系の話題をしてもみんなでワイワイ言うのありだよねっていうその土壌が少しずつ、なんていうか当たり前になってくれば状況はちょっと変わってくるとは思うんですけど、もう少し時間がかかるかなとは思ってますね。はいともさん、まだ YouTuber っていう文化が日が浅いからであって、みんなが当たり前にネット動画を見るようになれば知名度があるってだけで票につながるので、向こうから誘いに来るようになる。まあそういったこともあると思いますね。はい。もうね、そういった形で定着するっていうパターンもありますね。国民民主党の玉木さんが、この前言ってた話なんですけれども、私たち国民民主党はこの政治家になろうとしているその卵みたいなところを、もっと囲い込んでいきたい。その時には YouTuber の人たちも一つ対象の中に入ってますよっていう話されていたので、決して全ての党がこの YouTube で政治的な発言をしている人たちを無視しているわけではないと。ただしこの話っていうのはちょっと問題があって、どこの党でも同じようにそういった活動していればいいんですけども、一部の政党が自分たちが立候補するための、人材不足で探しているだけだったらちょっとね違うかなとは思いますけどね。結局のところタレントさんであるとか芸能人の方っていうのは政治的なその考え方っていうのが特に成熟していないんだけれども、みんなが知っているから票を入れますよ。それを目当てにして、党の方からあなた選挙に出ませんかっていうこの形は昔からあるので、これが YouTuber タレントなんかどうせみんな、カスみたいなもんだろうっていう評判が定着したらそれはやっぱりダメだと思うので、知名度だけでさ選べましたよっていうのはちょっとね、そこは問題でしょうね。いずれはYouTube の中でもこの人すげえなっていう人がきっと出てくると思います。そこまでにはちょっと時間かかるかなとは思いますけれども、でもこの道具としての力はものすごいものがあるので、いずれはねその世襲でもない、そして、どこかの党の紐づいてる人でもないようなもう完全に独立した一人の人間としてこの人政治家にっていうみんながわらわらと集まるような人たち、そういった人がいずれは出てくるでしょう。ちょっと時間はかかると思いますが、決してない話ではないし、これからはむしろよくあることだよねっていうのが少しずつ出てくるでしょう。ポチッとな。はい。それではコミケ、旅好き和夫さんに、コミケ再開についてなんですけれども、ちょっと長いかな、長くないか。ちょっと喉を休ませつついきましょう。海外からどのような視点で見られているのか、反応はどうなのか、どうしても目につきやすい称賛、もしくは参加希望の声ばかりでもっと声を集めれたら五輪よりも本当の日本評価が見えるのかなと、自分は日本経済最初に回すエンジンスタートはヤンキーとオタクがきっかけだと思ってます。ヤンキーが絶滅危惧種ですが。というわけで、旅好き和夫さん書き込みありがとうございます。コミケ再開について、この新型コロナの問題もあって、コミケっていうのはまさにもうみんながどっとやってくる、いわゆる密になってしまうよということから、基本的にはやるなっていう圧力が非常に強くあった巨大イベントです。で、今新型コロナの問題もかなり沈静化していますし、また、ワクチンの接種率なんかも非常に高い状態なので、感染対策をしつつ、このコミケっていうのもできるようになりましたよ。そのできるようになるための工夫がいろいろしましたよっていうのが一つ話題になっております。海外からの反応としては、この巨大イベントにもかかわらず、これだけの人が整然と並んでるであるとか、おそらくはこの感染しやすい状況っていうのがそんなに頻繁に出ているわけではないという意味では、非常にこのコミケの運営うまくいったんじゃないかなとは今のところ言われてますよね。特に徹夜組と言われるものについてはもう完全に一掃したんじゃないかっていう話もあって、これまでの運営の悩まされていた問題をクリアしたっていう意味では、コミケの今回は一つ転換点になっただろうとは言われてますね。
巨大イベントこれからどうするのかっていうのは本当に別にコミケだけじゃなくて野球でもサッカーでもそうですし、スポーツにしても、コンサートにしてもいろんなところでこれから経験値を生かす段階に入ってきているので、来年はそうした大規模イベントもいろいろなルールは増えるんだけれども、安全にやりやすいそういった状況が生まれるんじゃないかなと思いますね。うん。海外の人は結局のところ、今日本に入れてないので、その点に関しては不満はかなりうっせきしていると思いますね。コミケを目指してやってくるっていう人たちもいたわけですからね、以前だと。なかなかそういうのが今はできなくなっているので。それで、この日本の評価に関わるのか問題で言うと、別にこのイベントがうまくいった、うまくいかなかったから日本の評判が下がる、上がるとは、正直関係ないのかなと思いますね。そこはあくまでも。また一つ別物だと思っていいと思います。日本経済最初に回すエンジンスタートはヤンキーとオタクがきっかけだっていうふうに、田吹和夫さんは言われているわけですけれども。オタク経済っていうのはある意味、需要としてなくなるものではないので、この部分で規制がかかってしまっている、いわゆる自粛、そういったものが取っ払われるようになって、これまで通りできるっていうのは非常に重要なことです。あとはヤンキーと呼ばれるような人たちが、どこまで日本に、影響を与えるのかとはちょっと、あんまりうまくいかないのかなとは思いますけどね。日本に来る人数的にもあんまり、多いわけではないし、とはちょっと思うのでね。観光経済っていうのももちろん復活はさせていった方がいいものはいいんですけれども、残念ながら今の観光政策はこの韓国や中国にやたらと依存している状態なので、これをやめてね、欧米の方にもっと目を向けてほしいと思いますよね。で、この原因になっているのがこの人数なんですよね。観光立国何千万人っていうその人数を、掲げるっていうのは結局の大失敗で、一人当たりの消費金額っていうのがある程度、統計値が出ているので、その中においても中国、韓国の人たちにズバッと抜いてしまうと観光立国がそもそもあんまりうまくいってるわけではないって、そういった考え方にもなるので、これまでの中国、韓国の人たちに頼りきりの観光政策っていうのをやめて、もっと、世界ワールドワイドに目を向けてほしいと思いますね。その時になって、アメリカの人たちっていうのも一つ、もうちょっと手こ入れができるだろうとは思いますけどね。ちなみにこのヤンキーっていう言い方はもうほぼ、なんていうかな、今は死語になりつつあるような気がするので、なかなかうまくいかんでしょうね。ポチポチ。よいしょ。ゆうさん、書き込みご紹介します。上川さんが選挙に出馬されるのはいつになりそうでしょうか。または何の選挙を応援したいですということで、書き込みありがとうございます。まず、どの選挙に出馬を目指しているのかっていう話は、これも以前から一貫していて、参議院の比例代表の方を私は目指しています。で、これ自身は多分変わることは今後もないんじゃないかなと思いますね。というのも、私がインターネットで皆さんとつながっているのは、どこかの土地に、紐づいてないっていうのが一番大きいと思います。兵庫県の方もおられれば、北海道の方もおられるし、沖縄の方もおられると。で、そうなった時に私がどこかの衆議院で、神奈川の何々選挙区から出馬しますとか、東京のほにゃほにゃ選挙区から出馬しますってなっても、いや、北海道に私住んでるから投票なんかできないよとかね、大阪にいるからという具合にして、土地と紐づいていると投票ができなくなってしまうので、どこかの小選挙区からっていう話になると、これは別に衆議院でも参議院でもどちらもそうなんですけれども、それに比べると参議院の比例代表っていうのは、どこからでも基本的には、この人にっていうのが投票できるので、
まあ、絶対これは欠かせない条件になるんじゃないかなと思ってます。で、選挙に出るタイミングなんですけど、私自身はこの比例代表に出ようと思ったら、まあ600万円ぐらい供託金を納めて、最低限の票数を得ないと、まあそれが没収されてしまうっていうこともあるので、目標値としては、目標値っていうか当選ラインっていうのがこの100万票なんですね。100万票取れば、まあまず間違いなく、当選しますと。で、それ以外の手としては、どこかの政党で比例名簿の上位に持ってきてもらえれば別にそこまでなくてもいいよという話なんですけど、まあそれはほぼ不可能だろうと。まあ例えば自民党の、幹事長と実は友達で比例名簿の上位にしてもらいましたみたいな、そんなことは基本的にないので、私の場合だと、そういったことはまずないので、出るとしてもどこかの新党であるとか、もしくは自分が党を作ってもう比例代表で、自分が党首ですっていうパターンしか基本的にはないと思ってます。なので、当選するには100万票が必要だと。で、じゃあチャンネル登録者数が100万まで行くまで出ないのかって言われるとそうではなくって、選挙の時にはどうしてもですね、時の風というものがありまして、基礎票プラス話題性であるとか、その時だけ頑張るやって投票してくれる人たちがいるんですよね。そういったこともあって、チャンネル登録者数で言うと、まあ50万くらいが一つ目安かなと。で、50万ぐらいのチャンネル登録者数になっていれば、ある程度の拡散っていうのも考えられるので、その頃になれば50万プラスその人たちが話題にしてくれて、プラス50万で、まあ、当選目指そうみたいな感じですよね。ちょっとそれまでは、まあ、ほぼほぼと出馬しても600万が吹っ飛ぶだけで終わるっていうちょっと悪夢コースなので、それまでは多分出馬はしないかなと思ってますね。社民党での出馬はないと思いますよ。まあ、社民党は全く、考え方としては違うので絶対にそこから出ることはないですね。なので私の考え方としては先ほども述べたように、まあ、チャンネル登録者数50万ぐらいをめどにして、そこからは参議院の比例代表の方に出て、まあ、日本全国からの、投票をお待ちしておりますという形ですね。その時どこの政党かってなった時に社民党は、論外です。全くないと思います。よいしょ。もちろんチャンネル登録者数100万人いたら、まあ正直言って、まあまず間違いなく当選するラインだろうっては思ってますね。そういった意味ではYouTube でエンタメ系のチャンネル登録者数が100万を超えているところで、ある日政治に目覚めて僕日本のために頑張りたいですって言った瞬間に選挙を受かる可能性があるっていうね、ちょっとしたそういったいい面も悪い面もありますね。まあ実際それで当選する人出るんじゃないかなと私うすうす思っていて、普段は何か面白いことをやってますよ、でみんなから大人気ですよっていう人がある日、まあ、真顔でこのままだと今の日本は良くないと思います、自分でできることをやろうと思うので政治家にチャレンジしますって言った瞬間に、全くこれまで政治的な発言をしていない人が選挙にパッと出てパッと受かって、YouTuber 政治家誕生ですみたいな形で取り上げられることっていうのが正直確率的には高いのかなというふうにはちょっと思ってますね。まあ普段政治的な話題を私みたいにずっとしていると、どうしてもいろんなところで私とはちょっと考え方が違うなっていう政策はいろいろ出てくると思います。まあ例えば国債を発行してこういった政策をしたいですっていう話をすると、国債を発行するのは借金だからやめろっていう人たちがまあ反対勢力として登場しちゃうし、例えば防衛予算をしっかりとつけて、日本の防衛力つけていきましょうねっていう話をすると、軍国主義者名みたいなにまあ突っ込んでくる人たちがいると。まあ何かを言えば何かに対して反対勢力っていうのが出るので、政治的な発言をすればするほど、味方もできるんだけども敵もできるみたいな形で、なかなかそう簡単にはいかないんですよね。
それに比べると、エンタメ系の動画を作っていて、200万人、300万人のファンがいて、もうこんな人はすごく好きだなっていうファンになっている状態だと、政治的な意見っていうのがあんまりなかったとしても、自分は情熱を持って当たりたいんだって言った瞬間に、得票がバーンと跳ね上がって当選できる確率っていうのはあるんですよね。なかなかそういった具合にして、現実との折り合いをつけるのは大変だということでございます。そうですね、ともさん。政党にとっては政策よりも知名度の方が喉から出るほど、手が出るほど欲しいよね。あります。あります。それはありますね。自民党でそういった形で、実際参議院選挙に対して当選した後は、スポーツ関係の仕事に、仕事っていうか、その議員活動してもらえばいいやっていう、ある程度枠を持ってるんですよね。考え方として。野党だとそれがちょっと当てはまるわけじゃないんですけども、一応そういった根強いファンの人たちに応援されて、スポーツでは、活躍した人が議員になることもありますね。こちらはもう完全に知名度、優先と見た方がいいと思いますね。何しろオリンピックに出るぐらいのスポーツをしている人がですね、ずっと何かこの国を良くするために何がしたらいいかなみたいな考え方をいつも思ってるかっていうと、そういったことを考えないでスポーツに打ち込んできたから世界トップクラスになったっていうね、そういった事実は確実にあると思いますよ。というわけで、ゆうさん書き込みありがとうございました。選挙に出るのは基本的には参議院選挙が近づいてきた時にその度に考えるっていう形になっております。なので、今年は参議院選挙があるんですが、ちょっと残念ながら今のチャンネル登録者数だと現実的ではないなと思っております。さすがに600万円をボーンと捨てるほどの、覚悟はちゃんと今の私にはないですね。さて、それでは次の書き込みをご紹介しましょう。宇宙人は現れるか、一部の勢力にとっていつまで世界戦争がないことに耐えられるのかということですが、その後四天王さんが私たちも宇宙人ですって言って、それ言っちゃいけないよっていう話ですけど、比較がないので地球人ということでということなんですけどね。まず宇宙人の定義から言うと、どうしても地球も宇宙の一部なんだから私たちも宇宙人だよっていう、それを言っちゃおしまいよっていう話なんですけれども、このことで言えるのはまず間違いなく宇宙に生命は誕生するのかっていう議論から言うと、私たちが存在する時点でいるでしょっていう話で、次に知的生命体は宇宙に存在し得るのかっていう疑問に対しては、私たち知的生命体なんだから宇宙にはいるでしょっていう話になると。なのでそこは一旦切り離して、じゃあ地球以外のところで知的生命体がいるのかいないのか論争っていう話ですよね。で、私自身はどっかにいるだろうと思ってます。ただし、どっかにいたとしても、そのどっかっていうのがめっちゃくちゃ遠いので、そもそも連絡取れないし、存在を感じることもできないんじゃないかというふうに思ってます。例えばですね、100万光年彼方の星に、今もしかしたらリアルタイムで地球と同じぐらいの文明レベルの異星人がいたとしましょう。でも100万光年離れていると、私たちが見えているその光っていうのは100万年前の姿なので、現時点のリアルタイムの姿を見ることはできないんですよね。なので100万年経った後で、あそこにはあんな生命が文明があったんだっていうのがわかると。こういった距離が遠すぎることによって存在を認知するのが難しい現象っていうのが発生しちゃうんですよね。なので極端に文明レベルが離れているとちょっと危険だし、だからといって文明レベルが近いと、距離の問題もあって更新が不可能に近いということです。なのでいるとは思うんだけれど、交流ができるかって言われると難しいっていう話ですよね。我々は宇宙人ですっていうあれですかね。ニコラ・テスラは宇宙と交信していたと発信していましたよということですけれども、
まあ宇宙と交信するとなると別に場所は関係ないですからね。ただ宇宙の意志と交信できるかどうかっていうのはわからないですよ。例えば、この地球っていうものについても一つの生命体と定義する人たちがいて、で、その人たちに言わせたら、私たちと時間感覚が違うんだから、まあ、意思の疎通は不可能だろうっていうのと同じように、宇宙そのものについても一つの生命体として見た場合、あまりにも規模感が違うので、まあ、まず間違いなく、同時並行的に私たちの感覚と共有することは、まあ、不可能だろうというふうに考えられていますね。なので、いるいない論争で言うと、いるはずだ。でも、その人たちと会うことができるかと言われると、会う確率はほぼないだろう。しかもその文明っていうのが地球と交信可能なレベルなのかどうかっていうと、これまた問題だっていうところですよね。まあ、ほぼほぼこのレベルの違いっていうのが大きいんですよね。例えばですね、私たちはある程度の文明レベルが高いと思ってる地球人が多いわけなんですけれども、おそらくは科学技術の絶対値から言うと多分まあ1ぐらいだろうと。100あれば1ぐらい。まあ何しろ惑星からようやく出てお隣の星に行ってはようやく人間を降り立ったわって喜んでるぐらいのレベルですからね。でも科学の絶対値から言うと、この宇宙の注いで全体からしてもほんの分かっているのは一部分でダークマターとかダークエネルギーとかあるとは分かっているんだけど、でもそれが何か全然分かりませんよみたいな、いわゆる無知盲昧なレベルなんですよね。残念ながら人類の科学技術っていうのは。まあそういった意味で言うと、そういったものを全て分かっているレベルの文明にしてみれば、地球人を見た時にはもしかしたら人間がアリを見ているのと同じぐらいな、まあレベルに感じる可能性があると。で、その時に、交流を図るつもりになるかどうかっていうと、これまた危険なんですよね。私たちがアリを見た時に、まあ別に気にしなければ、まあ存在を許容するわけなんですけど、アリが嫌いな人にしてみれたら、例えば、アリの駆除剤を買ってきて、みんな殺してしまうっていう可能性もあるわけで、なので文明の離れた人たちが地球人を見た時になんかこいつは気持ち悪いなと思ったら、もう皆殺しにあっという間にできる可能性があるんですよね。まあ怖い話ですけど、まあこれは知性の問題ではなく、その生理的な嫌悪感が出た瞬間人類が滅ぼされるっていうね、そういう危険性があることはやっぱりある程度考えた方がいいですよね。まあ無視されるのがまあなんていうか一番確率は高いかなとは思うんですけどね。まあ何しろ先ほども述べたようにものすごく遠いところにいた人たちが、まあ、たまたまこの地球にやってきて見るぐらいですから、うん。まあ変わり者がやってくるぐらいかなっていうのはちょっと思いますよね。エビガタメさん、水が必要ない生命体もいるかもですよ。いわゆるケイ素系のいわゆる物体に属した生命体っていうものとはまああるんですけど、それはケイ素系のやつなんですけど、まあそういったものもあり得るだろうとは言われてますね。だから私たちと全く、根ざしている器が違うので、考え方そのものについても全く違う思考パターンを持っている可能性があるんですよね。これはもう本当にどうなるかわからないので、まあ会ってみないとわからない話ですよね。で、次の問題は肉体をもう必要としない文明まで行っている人たちがいたとしたら、まあ会うことができるっていう話はありますよね。これは私たち地球人類の科学技術が発展した先にもまあ同じような問題が、一応発生するとは考えられています。これはもう、まあ、ゲームや漫画、映画なんかでは、まあ、よくある設定なんですけれども、自分の意識であるとか思考といったものをインターネット上にアップロードする、もしくはまあ、クラウド上といった方がいいかな。自分たちの肉体に依存しない形で自分の形をそのものを、まあ、情報の塊として残すっていうのがあって、で、こうなるともう肉体に特にこだわる必要がなくなるので、もしかしたら科学技術の進んだ先にあるのはそういった肉体からの離脱っていうのがあり得るっていうところですよね。まあこれまた、
そこまでいった文明があるのかどうかっていうのは分かりませんと。まあそこまで言ってしまうと今度は私たち人間っていうのはある程度物体に基づいて観察するので、もうそこまで文明がまあ行っちゃった場合だと観測不可能な宇宙人になるっていう感じですよね。うん。そうですね。今、ともさん書かれてますけど、まあ、酸素が猛毒っていう話もあって、これは本当に、それぞれの動物にとって、どんな、ものを主体として、まあ、呼吸、もしくはエネルギーを取り出したり、使ったりするかっていうのは、みんな違うんですよね。まあ、酸素濃度にしても、二酸化炭素にしても、まあ、それぞれの動物によって違うので、私たちがどこかの星に行って、あ、空気があるんだって言ったらもう、あっという間に死んでしまうような空気蘇生っていうことは、まあ十分あるのでね。兵庫国さんもちょっとミスしてしまいましたが、まあそれは全然問題ないですよ。まあ気づいてすぐ直してもらえればいいですので。うん。まあガミラス星人っていうのは、宇宙戦艦ヤマトに出てくる異星人なんですけれども、基本的に何が違うかって言ったら、まあ肌の色が違うかなぐらいな、そのぐらいのレベルなので、あれは、実際あそこまで似通った生命体がいるかって言われると、ちょっと違うだろうなと。というのも、重力がそれぞれの星によって結構違ってくるので、ぴったし同じっていうようなところはあんまりないかもしれないですよね。まあ地球人が行ったとしてもこれ生存可能だなっていう星っていうのはもちろん見つかっているんですけれども、それらの星が全て同じ重力かって言われるとちょっと違ってくると、どうしてもその重力の違いによって動物の進化というか形が少しずつ変わってきちゃうので、まあ、完全に似たようなものになるのはちょっと難しいかなと思いますね。まあただそれを完全に入れ込んでしまうと全く地球人と同じ姿だよっていう宇宙人がなくなっちゃうので、それだと創作物として成り立たないっていう問題がありますよね。まあフィクションの世界ではどうしても、ものすごく簡単なやり方として、宇宙人を肌の色の違う人っていう、緑だったり青だったり、紫だったりっていうところですよね。うん。まあそんなわけで、一番最初の話に戻りますけれども、他の星の人が、地球にやってきて姿を現すかって言われたら私は、まあ、多分ないだろうなとは思ってます。よいしょ。はい。それでは、エイジさんの、コメントをご紹介します。ポチッと。銀河新年？皆様、上川様、少し早めのご挨拶です。さて、新年は参院選があります。北京五輪は開催されるでしょうか？ジェノサイド容認のオリンピックは歴史に不名誉な傷をつけること間違いないと思います。岸田政権の親中政策も日本のイメージダウンになっています。韓国の日本への嫌がらせもうんざり、新大統領も反日しないとやっていけないこと間違いない。とにかく来年のいろんな予想予測してください。はい。というわけで、AGT さん、書き込みありがとうございます。金河新年皆様、そして明けましておめでとうございます。まあ、この明けましておめでとうございますということは別に何度言っても、まあ、問題ないんじゃないかなと思うわけですけれども。さて、今年はですね、まず北京オリンピック開催にというのがまあ控えております。まあ大きなイベントとしては。そして日本国内においては参議院選挙がありますよと。こちらもやはり日本の今後にとっても非常に大きなものでございます。まあ選挙に関心がない人たちにしてみたら別に衆議院選挙があろうと参議院選挙があろうと、まあ、別にどっちも変わらないんだろうっていう、まあそういうふうに思いがちなんですけれども、基本的には選挙があると
いわゆる憲法改正についてどんな風な枠組みが考えられるか。まあそういった話も出てくるので、決して政治が何にも変わらないかって言われるとそういったわけじゃないと。たとえどこか、例えば自公政権が勝ったと言われるようなものでも、誰が落ちて誰が受かるかっていうだけでも実はその中身っていうのは少しずつ変わってくるんですよね。勝ちすぎれば今の政権は支持されたって言われるし、勝ったんだけれども新勝ギリギリだなってなれば少し議席が伸びていないので野党側の方の勢力が伸びた。つまり少しずつ政治状況変わっているんだよっていうのをちゃんと抑えることができますからね。さて北京オリンピックの話題なんですけれども、基本的にはですね、開催に向けて全く中国はブレておりません。YouTube の中にはもう北京オリンピックなんてできたもんじゃねえわっていう人たちいるんですけど、これの理由となっているのが中国国内における新型コロナのある程度の感染拡大の話が出ておりますね。で、今中国の西安市っていうところが人口1300万人。人口的レベルで言えば東京都と似たようなレベルの人口のところがロックダウンがかけられております。で、このロックダウンがかけられている理由っていうのが、新型コロナの感染者が多くなってきてるぞ。よし、これはゼロコロナ。つまり全員を閉じ込めて全員を、チェックして問題のある人たちをさらに隔離状態にしておけば、時間さえあれば、これをゼロにすることができるんだという政策なわけですね。実際には都市封鎖、ロックダウンといっても以前の武漢ほどの完全封鎖ではないっていう話なんですけども、じゃあだからといって何もやってないわけではないので、やはり団地単位であなたたちも出てきちゃダメだよ、出てくるにしても、食料買うときだけねみたいな形で、結構厳しめに封鎖がされております。で、これを理由として中国国内においては数値としては出ていないんだけれど感染者もっといるはずだ。だから新型コロナの問題があって北京オリンピックは開催できないんだっていう人たちがいるわけなんですけど、私は多分中国政府にしてみればこの程度のレベルだと別に北京オリンピック中止しないだろうなと思っております。で、ゼロコロナっていうのはなんで中国がこれをできるかといえば、やっぱり人々の権利っていうのを完全に政府が抑え込みできる、そうした組織っていうのを中国国内では作っているからですね。なので、食料が全然ない、どうしてくれるんだって言っても、そんなの知らんわっていう、そういった強硬手段を取れるのが中国の恐ろしいところと。で、そんなことをやったとしても、それを訴えた瞬間に、はい、あなたはまずインターネット上では存在しないものとして扱います。なんだったら治安を乱した罪であなた、ちょっと刑務所に入っといてね、みたいなことで、いわゆる言論封殺もできちゃうんですよね。だからこそ中国国内ではなかなかこの問題というのは大きく発展しない。中国国内で北京オリンピックやめるべきだっていう世論が全然できてこない。そういった背景になっております。で、このロックダウンについてなんですけど、基本的には効果があるのは本当に一番最初の時です。例えば中国の武漢でロックダウンが行われた時っていうのはもうあれは手遅れでした。遅すぎたんですよね。というのも、現地においてお医者さんがこれはもう新しい病気が出てきたかもしれないっていうのを中国国内で言ったら、お前は何を言ってるんだ、この治安を乱すやからめえみたいな感じで、処罰されて、その後もどんどん人広がって、これはもう情報封鎖ができないってなったから、新型コロナ流行ってますっていうのを公表して、都市封鎖かけるっていう話になっちゃったんですよね。だから本当にもっともっと初期にこういった問題がある、よしこれは対応せねばっていう話になってやれば、中国の外には出なかった可能性も微妙に、微小に、わずかに、一応あることはあると。なので一番ロックダウンが有効なのはそういった世界中に広がっている状態ではなく、世界中じゃなくてある特定の地域だけにまだとどまっている時だったらそこを封鎖することに意味があるんですよね。今みたいに地球全土どこかで流行ってますよみたいな状態になってしまうともう、ゼロコロナ政策っていうのは続きようがないんですよね。というのもどこかの地域で感染者がいる、
そしてみんなが交流する。だから南半球で流行った後北半球でも流行るしみたいなことを延々と繰り返していく状態になってしまうと、もうゼロコロナ政策をどこまでも続けていると、毎回この街で流行ったからじゃあ封鎖だ、で次は B という街で次は C という街でなんていうことを延々と繰り返していたら、もう経済むちゃくちゃになっちゃうっていうところですよね。まあこういうのはどこかの段階でウィズコロナ政策に切り替えない限りは、まあ中国経済がまあ自滅的な動きになっていくでしょう。まあ、そういった今、経済的な打撃を考慮したとしても、中国は北京オリンピックを成功させるために、いやいや、これは都市封鎖してでも抑え込んでいるんだから、開催することに問題がないですよっていう体を作ってるわけですね。まあこういった強引なことをしている限りは、まあ、北京オリンピック開催に支障はないっていうのが彼らの言い分でございます。まあ、ところがですね、まあ、実態としては、食べ物が全然届いてきてないぞっていう、まあ、そういった訴えかけなども、中国国内で一応話は出ているようでございます。まあ、あと中国関連の話で少し面白いというか、いやー、こういうこともあるんだね、あり得るね、というものが一つあって、中国銀行券印刷造幣部門の幹部が2兆元を私的印刷の噂、当局は否定なんていうニュースが流れております。まあ、中国ではですね、この偽札問題っていうのは非常に根深くって、両替のところだけではなくって、普通のお店の中においても、偽札かどうか検知するための機械を入れてる店が、まあ昔はいっぱいあったと。で、昔はいっぱいあったっていう話はもう日常的にそういった偽札がものすごい出回っていて、もうなんだったら銀行でお金を下ろして出てきたそのお金が偽札だったみたいな、まあそんな笑えない話とかもあるんですよね。まあだからこそ中国ではその現物のお金に対しての信頼度が低いので、電子決済っていうものが流行りやすい状況があったと。で、今回の話のその面白いところっていうのは結局のところ、印刷する国家側の人間が、さあ紙幣も吸っちまえよっていうね、自分のものにするために吸ったというところなんですよね。もちろんこんな話を、まあ政府としては認めるわけにはいかないって言うと変ですけれども、いや、こんなものは全然違うんだ。そんなのは噂に過ぎないっていう、一応、中国の中央銀行である中国人民銀行はそれは根も葉もない噂だと否定しているっていう話なんですけれども、ねえ、これ十分あり得る話だなって思って。もちろんこの額については正確ではないかもしれません。2兆元っていうところが。でも2兆元じゃない数値だったら別に今までもあったんじゃないのっていうのが、まあ正直なところですよね。これまで偽札だ、それが一体どこからやってきたのか。それはもともと作る側の方も結託していて、ある程度偽札作っていたんじゃないのっていうところですよね。まあだからこそ銀行の ATM から偽札が出てくるっていう、まあそんな不可解な現象とかも、まあ起こっていたんじゃないかなと思いますよね。もちろんものすごく精度の高いものを作る、そういった偽札工場っていうのもあるわけなんですけれども、まあ今回の件は、氷山の一角だったんじゃないかなっていう考えるのがまあ普通じゃないかなと思いますね。よいしょ。よいしょ、よいしょ、よいしょ。四天堂さん、四天童寺さんですね。まあ名前を、ここら最近では、よいしょ。まあ似たの名前の方が多い。まあ似た名前というか全く同じ名前を使われる方も、まあたくさんおられる、まあなんていうか、有名な単語とでも言おうかな。まあ名前というのはなかなか難しいもんですよね。山田太郎さんが日本に何人いるんだとか、まあそういった問題ですよね。まあそれはそれとして、ちょっと書き込みをご紹介します。長いのでこちらは読み上げソフトを使わせてもらいます。こんばんは、上川さん。また短いハンドルネームに改名しました。元酒丼童子です。今年1年間楽しい動画をありがとうございました。来年も楽しみにしてます。さて、今日は上川さんの敵となり、この前の動画で取り上げた宇宙エレベータの実現性について反論、マジレスをします。まずは不可能と思える代表的な件を挙げます。1、地球上に存在する元素による物質では、エレベータが通る管を通すタワーの強度が自重に耐えられない。2、
高度8から 13km の上空にあるジェットストリーム、ジェット気流が30から100メートル毎秒の風速のためタワーが倒壊の恐れがある。ちなみに過去の台風による千葉の鉄塔倒壊時の鉄塔高さは100メートル以下だし、風速も60メートル毎秒以下です。ちなみに頻繁にある大風の風速は今まで日本で起こったどの地震よりも破壊力が大きいです。3、物体が落下せずに地球の周りを回る速度は高度により異なる。高度 200km の時は 7800m 秒の速度が必要です。地球の自転速度は地表面で 460m 秒ですが、地球の半径が約 6371km なので、タワーの高度 200km の位置の地球自転による速旅は 488km 秒です。で、この後の続き、後半部分行きましょう。ちょっと待ってくださいね。よいしょ、よいしょ。つまり地球の自転による速度は遅すぎてタワーの重量の無効化が期待できない。また地球の大気は高度 10km までに 80% が存在するので、ジェットストリームがなかったとしても空気抵抗が激しすぎてタワーが倒壊します。次にタワーとその中のチューブの強度問題が解決されたと仮定して物の移動手段について考えます。エレベーター箱の持ち上げ方法として課題が山積みです。1、ワイヤーで吊る方法は、ワイヤーが長すぎて巻き取るドラムが実現不可能で、ワイヤーが長くなると重すぎて引っ張れる動力機器が皆無。2、ガス圧を利用する方法は、軽い水素かヘリウムガスの利用が良いが、分子が小さくてチューブから漏れやすく、大量に必要なので無理。3、艦内をロケット噴射で登る方法は、チューブの耐熱性の問題あり。4、リニアモーターで登る方法は、電気や磁石の設備設置で重量過多となる。電気エネルギー供給も減衰ロスが激しい。以上の障害が考えられます。故に物理的に不可能です。宇宙エレベーターは諦めてください。来年もよろしくお願いします。はい。というわけで来年もよろしくお願いいたします。基本的に今ある技術では抜きませんよという話なんですけれど、軌道エレベーターっていうのは今ある技術でできるものではありません。だからこそ今ある技術ではなく今ない技術を開発して、立てようというお話ですね。だいたい今言われているこの軌道エレベーターを作るために必要なカーボンナノチューブの長さとしては、およそ10万キロ程度は必要だろうと言われています。このなぜ10万キロなのかって言われると、宇宙側の方にも長いケーブルをやって、いわゆる反対カウンターウェイトと言われるものを用意しなければならないということがあるので、非常に長いものが必要だと。で、強度としてはカーボンナノチューブを理論的には一応大丈夫だろうとは言われているので、今あるもので作ろうとする考え方ではないですよというところですね。で、今ある技術の中で作ろうとするから無理なのであって、今ない技術を作るっていうところがミソですよっていうところでございます。例えばですね、今できるものできないもので言われているものとしては、他のものとしては核融合発電なんかも言われているわけですけれども、これも2、30年前だと理論的にはできるだろうと言われているけど、でもできないなって言われていたものなんですよね。同じようにして軌道エレベーターも今ある技術だとできないけど、できるように開発していこうねっていうのが基本的な考え方でございます。よいしょ。で、地上に作る場合なんですけれど、これ日本の中で残念ながら作るところはありません。基本的には赤道上に作るものでして、なので日本にはないということもあって、どこかの国にお願いして設置する。もしくは、洋上都市を作るっていう手があるんですけど、これは技術的にもまた大変なんですけれども、そういったものも基本的には未来技術に組みするものであるというところですね。アメリカであるとかフランスであるとかイギリス、もしくはオーストラリアといった国々の場合だと、南方の太平洋の島々に、ある程度の自分たちの影響を及ぼせる地域があるので、そこに建てるっていう手があります。なので実際に作ろうと思うと、国際的な協調を持って、場所を選定して建てるっていうのが現実的な話になります。というのもですね、このロープ、結局のところ破壊してしまえばまた作るの大変だなっていう話もあるので、どこか一カ国だけでさあ作ろうってなっても、守ることができないんですよね。
作りました、壊されました、ものすごい被害出ましたっていう話になるのがオチなので、まあ実際問題、国際的な協調で人類最初の1個を作ったら、まあそれが後々まで使われるっていう形になるでしょう。うん。じっと。ハクビさん、敵基地ってのかなまあ、安全保障上非常に難しいところですよね。うん。まあ結局のところですね、今のところこのスペースデブリの問題があって、いつまでもロケットで宇宙には行けないんですよね。なんでスペースデブリの問題が一番大きいかっていうと、一旦、破壊現象っていうものが連鎖的に発生してしまうと、宇宙をものすごい膨大な数の、ゴミが覆ってしまうと。で、ゴミが覆うことだって、まあ大したことないだろうと思われるし、また宇宙っていうのは広いんだから、少々ゴミがあったところで問題ないだろうって思う方がおられるんですけど、残念ながら、ゴミが発生してるって言っても、それはものすごい弾丸のような状態で飛び交ってる状態なので、それらが連鎖的に反応してどんどんと1個がぶつかって、それがより小さなもの、多数のものに広がっていくと、それがどんどんと重なってっていうところが繰り返しになっていくと、もう宇宙のどこを飛んでもロケットが必ず被弾してしまうっていう状況が発生しちゃうんですよね。で、この問題を解決するためにはスペースデブリっていうのはある程度除去する必要があるんだけれども、ここで問題になるのが、このスペースデブリっていうのを排除していこう、もしくは清掃しようっていう技術っていうのが、軍事転用される危険性があるから、どこも、大手を振ってできることができないという問題があります。例えば軍事衛星がありますね。でもスペースデブリを駆除、回収するような、そういった技術があれば、そういった軍事衛星もいざとなったら全部排除することができてしまうので、まあそういったものに目を光らせる人たちっていうのもいると。まああとはお金の問題ですよね。宇宙に打ち上げること、それ自体に対しては何か目的があるので、基本的にはお金を用意することができると。月探査しましょうであるとか、火星探査しましょう、もしくは通信衛星を打ち上げましょうっていうのは、その後何かしら使い道があるから、まあロケットを飛ばすことにお金がつくと。でも、宇宙のゴミを清掃しましょうって言った時に誰がお金出すのそれって話になるんですよね。いや、あれ中国の船が出したゴミなんだからうち関係ねえよとか言う人たちがいたらお金なんか出したくないってなっちゃうんですよね、どうしても。まあそんなこともあって、今からまあ10年、20年、30年、40年とやっていくと、このロケットのゴミっていうのが結局のところスペースデビルっていうのをものすごく増やしていって、100年、200年もこれを続けていくと、いずれ人類は宇宙に出ることがまあ不可能になるんじゃないかっていうのがあります。なのでそれまでに軌道エレベーターにまあ移動しなければ、まあ人類は宇宙に出られない。まあ残念ながらもう地球人類は地球以外に出られませんよっていう未来が待っているというお話でございます。まあこのあたり実際どうなるか。まあものすごく問題が深刻化した後にスペースデブリを、みんなで国際協調で清掃していくという話になるのか、それともそんな時になっても人類はまだいざこざしまくってるのかっていうところですよね。さて、それでは次の書き込みいきましょう。のこさん。上川さん、皆さんにお聞きします。お雑煮の出汁は何でしょう？醤油、白味噌、味噌、塩味、その他。お餅の形は丸餅、四角餅、その他。お餅はいくつ食べる？ 1、2、3、4、5、その他。喉に詰まらせないようにお気をつけください。高齢者だけじゃなく若い方たちも運ばれています。皆さん良いお年をお迎えください。お雑煮っていうのは、まあみんながみんな食べるものなので、まあ本当にこの年末年始の時期には美味しい食べ物でございます。まあ実家にいた時は私も作ってもらっていた関係でもう食べまくっていたんですよね。まあお餅美味しいですからね、こういう時は。ただ自分で今は一人で暮らしていることもあってお雑煮作ることはないでしょう。まあただし高齢者の方だけじゃなくって若い人にしても喉を詰まらせてそのまま亡くなってしまう方たちもまあおられるのでお気をつけください。私の場合だと、味噌味の丸餅で、まあ餅は3つぐらいかな。まあそんぐらいですね。で、このあたりの話、まあコミュニティ掲示板っていうこともあるので皆さんの
中で、ワイワイと盛り上がるの全然問題ありませんので、どうぞお気軽に書き込みしていってください。はい、それでは次行きましょう。ラビラビさん、YouTube で稼ぐあなたはテーマについては自ら探すのが仕事なのではないかなということなんですけれど。まあ動画については私は自分でテーマを探しているので、まあ特に言われるまでもないかなとは思うんですけど。で、ここで、おそらく言っているのはそうではなくって、ここで生放送の話題募集しているのあんた違うんじゃないのかっていう意味でまあ書き込みされていると思うんですけれども、これはですね、YouTube のライブ放送っていうのをどう運営するかっていうのはチャンネルの、発信者によるんですよね。例えばこの方の言われているように、主催者がテーマを全部決めて、いわゆるセミナー形式であるとか独演会のように、まあ全部喋ることを決めてその通り進んでいくパターン。これだと、何を喋るかっていうのは主催者側が決めるべきものだというふうに私も思います。で、一方私の生放送何をやっているかって言われたら、まあ、皆さんからどんなことに話題を、聞きたいか、話題にしたいかっていうのを皆さんに設定してもらって、それを私が喋るっていう関係です。なので、YouTube で稼ぐあなたはっていうのは、まあこれは別にいらないとは思うんですけど、どんな風に生放送を運営するか、その形式によって、この書き込みを募集するかしないかっていうのは分かれるっていうところをご理解ください。まあ、ちなみに動画のテーマについては募集したことはないですね。はい。いや、もしかしたら Twitter ではしてるかな。うん、まあ、少なくともこのコミュニティ掲示板で、動画のテーマを皆さんから募集しますってことはちょっとないとは思いますけれども。はい。それでは、ダブルシュナウザーさんの書き込みに、ご紹介。上川さん、皆さんこんばんは。年越しそばはいつ食べますか？私の場合だと明日じゃない、もう今日の眠って起きたところぐらいでしょうかね。人によっては夕食時、年越し前、年越しをまたぐ、年越し後、ちなみに父方は年越ししてからいただきます。母方は夕食時ということなので。まあこれは本当に人によって全く異なるかなと思いますね。例えば今日っていうのがちょっと難しいけれども、NHK の紅白歌合戦を聞きながら、年越しそばをいただきますよっていう方もおられれば、私みたいに、翌日になって、まあ箱根駅伝でも見ながらみたいなそんな感じで食べる人もいるでしょうね。箱根駅伝って明日ですよねとか思いつつ、どうだったっけ？まあこのあたりのことも皆さんの書き込み、コミュニティ掲示板ですので、私はこうだよっていう風に書き込むのも全然ありでございます。よいしょ。その次行きましょう。飯塚幸三氏、2019年に発生した池袋暴走事故の冤罪疑惑、バーグループ社、トヨタ社にでググってくださいということなんですけれども、これは、昔の話なんですけれども、加速事故が起こった。つまりそこの原因っていうのがトヨタ社の本体の方の問題じゃないかっていう風なことが昔ありました。まあただし事故が起こったのはまあこれよりもずっと後のことなのでアップデートはされているでしょうという風に考えるのが私はまあ適切ではないかなと思いますね。まあこれと同じでですね、情報っていうのはアップデートしないといけないっていうのがどうしてもあって、よいしょ。まあ、例えば、米軍から飛行機を輸入して使いましょうってなった時に、まあ、F35 の話をしなければならないんですけれども、一番最初の頃は出来たてほやほやだからアップグレードは絶対必要なんですよね。何々の不具合があるな、これ直さないといけないな、チェックポイントは100個ぐらいあるなっていうのを見て、その後、一つ一つ問題を改良して直していくっていう作業が始まるんですよね。完全無欠のものを作ってそれをずっと何一つ変えず運用していくのではなくて、作った後でも問題点はどんどんとリストアップしていって、それを改善していって完成度を高めていって、まあ、バージョンを上げていくよっていうのがまあ今の考え方なので、昔こうだったから今もこうだろうっていう考え方をするときには必ずその後どんな変化がそこにあったのかっていうのをちゃんと見ていかないといけないですね。
これは今は車の話でしたけれども、私はまあ F35 を例にしましたけれども、新型コロナの問題とかでも全く同じです。初期の頃何も分かっていないままで情報が完全に止まった人と、1年2年経ってこういうことがあったね、そういうのを全部踏まえた上での考え方っていうのはどうしても変わってきます。そのために私であれば1年前の新型コロナについて喋っている話と今私が喋る時の話が変わっていることがあります。それは何でかって言えば、その期間の間に情報がいろいろ変わってきて、そういったこともあったんだね、何々が変わりましたね、みたいなことが、どんどんと入れ込むことがあります。なので、こういった何々について問題だっていう話が昔あったことと、じゃあ今がそれが当てはめるかどうかっていうのは、やはり十分自分自身で考える必要があります。誰々がそう言ってるからきっと今もそうに違いないではなくて、誰々が言ってるけど実際のところどうなのかなっていうのを自分で考えるっていうのが、非常に重要じゃないかなと思っております。よいしょ。で、今、書き込みについて進捗チェックしたところ、主天堂さんからもう一件入っております。よいしょ。はい。では、書き込みソフト起動。読み上げソフトね。よく緊縮財政のおかげで経済活動が疲弊すると言いますが、貨幣の市場流通量を抑えると貨幣価値が高くなるので、実質経済が落ちるのは納得いきません。あくまでマネタリーベースと生産力のバランスと思うのですが、貨幣流通量により日本の経済が疲弊したとの理屈の根拠はどこから来るのか解説をお願いします。はい。というわけで、経済のお話になってまいりました。緊縮財政のおかげで経済活動が疲弊するという話なんですけれども、これはですね、単純に、お金をいっぱい出すイコールアクセル、お金をいっぱい出さないイコールブレーキっていう、この説明論っていうのが非常にたくさんされている関係で、今緊縮財政だからアクセル付加してないんだ。だから、経済にお金が回っていないんだっていう、そういった説明になるんですね。そういったこともあって、この緊縮財政イコール経済の疲弊、っていうところの話っていうのが、みんなの一般的な認識になりつつあると。だからこそお金を出してあげればっていう話にはなるんですけど、実際的に言えばもっと詳しい話は、当然していかなければならなくって、経済学者の話だけを鵜呑みにするんじゃなくて、その出したお金が実際、市場に流通して動いているのかっていうのが結構問題になるんですよね。この場合で言うと、個人消費につながらないっていう話とちょっとつながってくるんですけど、お金を出したとしても使わなければ、お金がずっと溜まっていて、例えば銀行とかにお金がずっと滞留しているだけだと、銀行はそのお金を運用しなければならないんだけど、今は低金利時代からそう簡単にはお金の運用益をつけることができないなんていうこともあって、お金の流れとしては不十分ですよということがよくあると。で、この煽りを受けているのがなんだかんだ言って国民の方にやってくるっていうのもあって、今、銀行にお金をいくら預けていたとしても基本的な金利としては0.01% ぐらい。それより高いところももちろんあるんですけれども、ほぼほぼ昔ほど、例えば30年とか40年ぐらい前であれば、金利が4% とか 5% とか、そのぐらいついていた時代っていうのは、銀行に預金しているだけでもお金が知らず知らずに増えていく、お金は貯金すればいいんだっていう時代がありました。その頃だと、積極財政だろうが、緊縮財政だろうが、基本的に誰も気にしない時代がありました。ところが現在においては、自分たちの所得収入が上がっているわけではないので、しかも銀行に置いておいたとしても、そのお金っていうのは、ほぼほぼ、横ばい。なんだったら ATM で時間外取引したら、スコーンと金利分取ってっちゃうぐらいの感じでお金がなくなってしまうので、本当にただの預ける場所にしかなってないと。そういった状況なので、何かしらどっかでお金を積極に出してくれるとこがないと困るよねっていうのが基本的な積極財政の考え方でございます。とはいえですね、個人消費を上げようと思ったら消費税がものすごくネックになって、みんなが消費税高いままだとそんな買い物しないよっていう話もあったりするので、そこで出てくるのが減税論だったりします。この減税論について言っても本当に効果があるのかどうかっていうのはもう科学者っていうか経済学者の人たちの議論を待たないといけないんですけれども、
まあそのあたりの詳しいことは、まあぜひとも主典道さん頑張っていろいろ考えてみてください。私としては、この緊縮財政イコール経済活動が疲弊するっていうわけじゃないと思うんですけど、ただお金の巡りが良くないよっていうところに無理やりアクセルかましてお金をぶっ込んでいけっていう考え方、それ自体は、まあある程度通用すると思っているので、貨幣価値の話というところよりはむしろお金の流れで経済の活性化の部分をちょっと、論理進めていきたいなと思いますけどね。よいしょ。ポチッとな。まあ、このあたりね、基本方針として何を考えるかっていうと、私自身は別に経済学者ではないので、何々の経済理論に基づけば何々について、やるべきだっていう、いわゆる視察のその細かいところについての話ができるわけではないんですよね。まあ、日本銀行が今、まあ、日本市場の最大の株主になってるっていう問題なんかもあって、必ずしも今の金融政策を永遠に続けられるわけではないので、どこかで何かしら手を変えないといけないと。でもその時に何をすべきかっていうその方法論については、結局のところある程度経済学者の人たちがメニューを出してくれてっていうのが大事になって、政治家としてはそれに対してどんな基本方針で何の政策を選ぶかっていう、まあそこのポイントになるんじゃないかなと思いますね。なので私自身としては、緊縮財政よりは積極財政だし、で、お金を引き締めるよりは基本的には出していく方向で。で、出していく時の国債については私は今みたいに使い切る形ではなくて、ある程度お金をまとまった形でファンドを運用するっていうのが大事じゃないかなとは思ってますけどね。ただ単にお金を出していっても、それは市場を還流する中で税金でちゃんと経済としては回って戻ってくるんだよっていうのがあるんですけど、まあ残念ながら国民の納得感はそれじゃ得られないと思うんですよね。100兆円お金出しましたよってなっても、その100兆円パッて使って、それがどれだけ税収で戻ってくるか。そこはものすごいみんなに不安感を与えちゃうんですよね。そんなに国債発行したらいずれ返済する時の、また借り換えもあって、そして利子払いもあって、こんなに増やしやがってっていう人たちがたくさんいますからね。それだったら100兆円を運用して、まあ 3% でも 4% でも運用して、運用益で再投資していって、で、50年国債とか100年国債にすれば、元金の2倍ぐらいまで増やせば、もう1回借金として作ったんだけど、その元本の返済時には元本の2倍ぐらいあれば元金をみんな返した上でお金が手元に残って、で、運用益をある程度実際の政策に使うみたいなね、形にすれば、借金がもう、借金として残らない、そういった仕組みっていうのが、まあ採用するべきじゃないかなとは思うんですけどね。さてさて、というわけで、本日は34件、全部いけたかな。はい。よいしょ。まあなんだかんだ5本と言いつつも、皆さんの書き込み全件に一応お答えいたしましたが、基本的には私の分かる範囲で分かる程度にしかまあ返答はできないんですけれども、少なくとも、分からないものに関してはまあ分からないって最終的には投げますんで、詳しい人はそのあたりのことをまあご了承ください。まあその上で言うんですけれども、この生放送の話題募集っていうのはそういったものも含めてですね、まあいろんなもの何でもいいからとりあえずみんなが何を関心を持ってて、そして私にどんな、コメントしてもらいたいかっていうのもある程度含めて書き込みどんどんとしていってください。今日みたいに本当に、お餅何食べるとか、まあそんな感じでも全然問題ないですし、わからないことについては結局のところ、まあお任せしますよっていうところですよね。私自身は何かの専門家ではなくて、基本的には何かの采配する人間になりたいという話をしていますので、例えば私の目標が経済学者として国際的に、有名になってダボス会議でもう筆頭的なメンバーになりたいですみたいな人物であれば、まあその詳しいことについて、話すべきだとは思うんですけど、政治家っていうのはどちらかというと、一体どの政治家が誰の専門家を意見を重用して、国の基本政策を関与していくかっていう、まあそういった考え方なのでね。まあ一人一人がスーパーマンになる必要はなくて、どちらかというと目利きをするその能力とか、
目利きをする上での自分の基本的な思想とか思考っていうのが、まあ大事になるんじゃないかなと思ってますね。そうじゃないと、東大法学部出身で私はハーバード行って MIT で首席でなんていうようなそういった経歴を述べられた時に、この人すごい頭いいんだからこの人に政治任せればいいやってなっても、その人がものすごい頭のいい、思考的にやばい人っていうことは十分起こりうるんですよね。まあこれは日本国内においての話としては、まあ鳩山さんがその良い典型例であって、もう学歴的にはもう私なんかもとてもじゃないけど足元にも及ばないぐらいちゃんとした、学歴はあるし、とっても、ペーパーテストを受ければものすごく頭の良かった人だとは思うんですけど、やってることは、政治家としてはあなた変ですよっていうね、そういうことを実績として残してますからね。最終的にはそうした本人の考え方っていうのが政治家にはもう一番求められるところですね。で、その上で、まあそれぞれの人の事務能力がどれだけ高いのか、まあそういったところは、まあどうしても人それぞれ違ってくる部分ありますよね。なのでね、今の政治家に求められているのはそうした頭がいいか悪いかっていうよりも、あなたの思考、その主義、主張っていうのが果たして現代に合ってるのかだとか、もしくは国民から見た場合においてそれ支持できるできない問題っていうのが発生しますよね。例えば中国経済が大事だよって言われたら、まあそれは中国経済大事だっていうのはわかるけど、じゃあ中国にべったりくっつくのかとかね、距離の取り方とか、そういったお話をしたときに、あれこの人なんか日本寄りじゃなくて中国寄りの日本政治家になってないとかね。そこですよね。そこには頭がいい悪いじゃなくて、その人の思考の差が出るんですよね。よいしょ。まあ本当にごほごほ言ってますが、まあなんとかやりきったなみたいな感じですね。はい。というわけで、まあ結構な時間になってきてましたので、眠る方も全然 OK ですよ。むしろこの時間まで起きている皆さんの方が問題かもしれません。というところですね。そして、今年はですね、まあ12月頃からようやく少し定着した感はありますけれども、週末の土曜日の夜に生放送をしていくっていう、まあこれはある程度定着させていこうと思っております。そしてこの時にはですね、動画の時とは違って皆さんから、じゃあ今関心がどんなところにあるかっていうのを聞いた上で私がそれに答えるスタイルっていうのを今後も続けていこうと思います。人によっては私がもうとうとうと自分の決めたテーマを喋ってそれを聞くだけっていうようなものをまあ求められる方もいると思います。いるとは思いますけど、このチャンネルではそうじゃないよっていうところですね。皆さんの参加があった上でみんなどう思ってるんだろう、じゃあ私どう考えてるんだろうっていうのを聞いて、いやそれそうじゃない、ああじゃない、こうじゃないとかね、そんな風にして、チャットをしていけばいいんじゃないかなと思っております。で、動画の時は私は自分で、どの話題について話そうかなっていうのを私が決めるので、そこは、皆さんから、いやこれをやってくるよ、なんで俺の話を聞かないんだみたいにツッコミをするのはちょっと待ってねっていうところですよね。動画の方だと皆さんのコントロールを受けずに私は自分で話すテーマを決めて動画を作っております。なので逆に言えば生放送の時になったらこんな話を聞きたいよっていうのを積極的に出してもらえれば、私は私で動画で話しているし、皆さんが聞きたいことなんかについてはまあ積極的にこのコミュニティ掲示板を利用して生放送の時にまあテーマを投稿してもらうという形を取ってもらえれば、まあ双方それぞれ話したい時に話したい話題がある程度できるんじゃないかなと思っております。まあ決して皆さんは私の言いなり人形になるわけではないんですよっていうところですよね。みんなそれぞれ考え方があるんだから自分の考えを出す場っていうのはあって、自分の頭で考えた上で、私はこう思ってますよ、上川さんはどう思いますかっていうふうに聞かれたら私はこう思ってますよっていう、まあそういった話し合いができるんじゃないかなと思っております。というわけで、2022年1月1日、今年最初の生放送は、まあ、この辺りにいたしましょう。去年の変わらず今年もまた1年よろしくお願いします。そして、SNS 等の拡散もしてくれると私の支持者がちょっとでも増えると嬉しいなというふうに思っております。目標としては結構先々まで続いていく予定でございますので、決して今年だけで終わるつもりもありません。
もうなんだったら私の健康が維持される限りにおいてはずっと継続していく予定でございますので、これからも末永くよろしくお願いいたします。というわけで本日の生放送はここまで。明けましておめでとうございました。そして今夜は心当たりで終了といたします。それでは皆さんおやすみなさい。またね。